会議報告会にお越しくださいまして誠にありがとうございます。本日はですね、キャンジャパン、クライメットアクションネットワークジャパンといいまして、国際的な温暖化対策を進める NGO のネットワークですね、世界の100カ国ぐらいからですね、950団体もの団体がですね、参加していますですね、国際的なネットワークのですね、日本の拠点、日本のノードであるキャンジャパンが主催するリマ会議報告会であります。昨年の12月にですね、ペルーの首都リマで開催されました国連気候変動枠組み条約締約国会議、あるいはそれに付随するさまざまな会議の成果や課題について、実際に会議に参加をした NGO の視点からお話をしたいと思います。最後にはですね、皆様からご質問ですとかコメントいただきながらやり取りをしながら進めてまいりたいと思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。はい、それではですね、早速ですけれども、まず最初にですね、地球環境市民会議、カーサの土田道夫さんよりですね、リマ会議までの経緯ということで、ご報告をいただきたいというふうに思います。では土田さん、ご準備をよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。大阪の NPO 法人地球環境市民会議カーサの土田道夫と申します。本日はお忙しい中、またとっても寒い中お運びいただきまして誠にありがとうございます。私からはですね、 COP20 リマ会議までの国連の気候変動枠組み条約における国際交渉の流れを報告させていただきます。はい、地球温暖化問題に関する国際交渉では、重要な議題がたくさんありますけれども、中でも今最も重要なものは ADP と呼ばれているダーバンプラットフォーム特別作業部会で行われている交渉です。で、ADP は2011年 COP17 で設置が決まった特別作業部会で、それまでは AWGKP と AWGLCA という2つの特別作業部会で、交渉が行われてきました。AWGKP の方では先進国の2013年以降の排出削減目標、すなわち京都議定書第二約束期間についての交渉が行われ、 AWGLCA では京都議定書から離脱したアメリカ、そして途上国を含めたすべての締約国の排出削減や抑制行動についての交渉が行われてきました。で、これら2つの特別作業部会は、2012年ドーハで開催された COP18 でその役割を終えて閉じられ、以降、ADP、交渉の場が ADP に一本化しています。で、ADP の交渉テーマなんですけれども大きく2つあります。1つは2020年以降の新しい法的枠組み作りに関するものです。この枠組みは先進国、途上国、すべての締約国が参加するとされていて、今年2015年の COP21 で合意することになっていることから、別名2015年合意と言われたりもします。で、もう一つは2020年までの温室効果ガス排出削減レベルの引き上げに関するもので、 COP16 で合意した2度目標を達成するために、今の排出削減レベルでは足りないと、もっとそのレベルを引き上げていかないと間に合わない。で、2020年以降の枠組みで実効性を確保するためにも2020年までの目標について、野心的な排出削減レベルに引き上げていこうと、そういうものです。で、そのために、IPCC が提供する最新の科学的知見を交渉プロセスに取り入れるということが COP 決定文書に繰り返し繰り返し書かれています。COP16 以降の流れをちょっとピックアップしたんですけれども、ADP の交渉は2015年の5月から開始され、2012年の COP18 で交渉の大まかなスケジュールに合意しました。その内容は COP20 で交渉テキスト案の要素を検討するということと、2015年5月までに交渉テキスト案に合意するというものです。で、2013年3月にアメリカがエクサンテクラリティで事前の明確さを確保しようという
提案を出しました。でそれぞれの国の目標案を一定期間を設けて精査検討しようというものです。で COP19 ではすべての締約国が INDC と呼ばれる国別目標案とその目標案の中身を説明すると想定される情報を提出することが決まりました。で INDC の提出時期については、2015年 COP21 に十分に先駆けてそしてできる国は、2015年3月末までに提出するように要請され情報については COP20 までに確認するよう求めるとされました。でまたワークストリーム22020年までの排出レベル引き上げ排出レベルの引き上げに関する青シス提案というのがですね支持を集めまして2014年3月の ADP 以降テムズと呼ばれる専門家会合がスタートしました。2014年の3月 ADP では、コンタクトグループの設置が決まりました。でそれまで ADP の交渉は、ラウンドテーブルとかワークショップといった、まあ、非公式な交渉形態で、各国が比較的自由に、意見を出し合うそういう形で進められてきたんですけれどもここでコンタクトグループの設置に合意をして、6月からは一つのコンタクトグループの下でより公式度を上げて、交渉をスタートしました。で7月には、6月までの交渉を踏まえて ADP 共同議長による COP 決定案いわゆるドラフトテキストが、出され、また10月の、ADP 会合の後 COP20 の直前ですが11月11日付でもう一度 ADP の共同議長によるドラフトテキストが出ました。で COP20 では、まあ、これらに関する交渉が実際どこまで進むかというのが、まあ、注目されたわけですが、その結果内容についてはこの後小西さん山岸さんの方から、詳しく報告していただきます。さて、皆様ご存知のように、IPCC が、2013年から2014年にかけて第5次評価報告書を公表しています。その内容はまあ膨大でしかも内容が科学的知見ということなので、私は到底ちょっと全てを読み切ることはできませんが、国際交渉に大きなインパクトを与えると思われる点をいくつかご紹介いたします。一つ目は、我々が今2度上昇どころか4度上昇への道を歩んでいるということです。2度上昇した場合の、場合と4度上昇した場合のに想定される影響については右側の図で、示されていますけれども、これを見ると、数字ではたった2度ですけれどもされど2度ということがわかります。平均気温の上昇幅が、産業革命前から2度を超えてくると不可逆的な変化つまり一旦変化が始まってしまうともうその元には戻せないそんな変化が、起きるということも、報告書の中では指摘されています。で、排出削減をするだけでは足りずに適応といわれる温暖化によって引き起こされるさまざまな影響に対する対策も同時に実施していく必要があるということも報告されています。2つ目は我々に残された時間が短いということです。今のペースで排出を続ければ、まあ、たった30年足らずで2度未満に抑えるために残された排出の枠その枠を使い果たしてしまうということが試算されています。で3つ目は現在の各国の排出削減抑制目標で2度未満達成できるかということです。で今京都議定書の下で排出削減目標を出しているのは、まあ、EU とオーストラリアですけれども日本やアメリカその他の国は、まあ、途上国も含めてカンクン合意の下で自主的に2020年までの削減目標を出していますが、まあ、先ほど申し上げたみたいに2度目標を達成する経路に沿ってはいません。で今回 IPCC で、まあ、検討されたたくさんのシナリオのうち、黄色の丸囲みで示したシナリオは、まあ、2度目標に沿う排出経路をたどるシナリオなんですけれども IPCC はカンクン合意に基づく排出量については、まあ、温度上昇でいうと、まあ、およそ3度上昇の排出経路に沿ったものになっていると報告しています。
で、カンクン合意に基づく排出量でも2度目標の可能性を排除するものではないとしていますが、まあ、そのためには2030年から2050年の間に大幅な削減が必要となり、長期にわたる経済的影響の増加を免れないとしています。そして現行水準以上の排出削減の取り組みを2030年まで遅らせると、長期的に低排出水準へ移行する困難さは大幅に増すと言っています。つまり向こう15年間で実施する対策が将来世代の生きる世界に大きく影響を及ぼし、将来どんな選択肢を選び取ることができるか、そういうことに大きく影響することになります。で、このことは今年 COP21 での2015年合意、その内容が決定的に重要であるということを示しています。はい、こちらは国連環境計画 UNEP が発表しているギャップレポートから取ってきたものですが、UNEP は2010年以降毎年 COP の前の時期にギャップレポートというのを出していて、今回のレポートは5回目のものになります。そして今回は IPCC の第5次評価報告書をベースにちょっとアップデートされていて、2度目標を達成するために排出削減量が今80億から100億トンぐらい足りないということを報告しています。今エネルギー起源の二酸化炭素排出量というのは中国が世界一ですけれども、それが大体85億トンぐらいなので、このギャップの大きさというのはおよそ中国1カ国分弱から今日という感じの大きさに相当いたします。はい、2015年合意に向けて COP の外でも動きが始まっています。2014年9月にニューヨークで行われました国連気候サミットでは120カ国以上の首脳が政治意思を表明しましたし、サミットの前日に現地で行われた気候マーチでは30万人から40万人の参加者があったと報道されています。で、このマーチは世界で約160カ国でも行われて、史上最大規模の気候マーチとなりました。そうですね、あと交渉で動向が鍵を握るとされる EU、アメリカ、中国も、相次いで2020年以降の排出削減目標を公表発表しています。で、世界では市民も政治も動き始めてます。で、 IPCC の科学も交渉に最新の知見を、提供しています。で、残念ながら日本はとちょっとちっちゃく書いてますが、日本は、今年3月末までに提出が要請されている2020年以降の目標について提出のめどが全く立っていません。で、このことは後で平田さんから報告があると思いますけれども、私たち環境 NGO は、今年は COP3 以降で、最も重要な節目の年だと考えています。で、皆様、引き続き交渉の行方、それと日本国内の動向に関心を持っていただいて、必要な行動を取っていただければと思います。ありがとうございました。はい、土田さん、どうもありがとうございました。ただいまですね、土田さんのですね、地球環境市民会議、の提言でですね、カーサ提言、日本における CO2 排出削減、2030年 40% は原発ゼロでも十分可能という試算結果がですね、入り口の外の、自由にお持ちくださいのところに、置いておりますので、もしよろしければ後でお持ちいただければと思います。はい、では続きましてですね、WWF ジャパン、小西雅子さんからですね、各国の国別目標案に盛り込むべき内容と、事前協議と、2020年までに、までの、排出削減努力の引き上げについてまして、お話しいただきます。皆さん、こんにちは。ただいまご紹介に預かりました WWF ジャパンの小西雅子と申します。私の方からは今回のリマ会議の、最も決まったことの中で重要なこと、山岸さんと手分けしてお話しさせていただきたいと思います。今回最後の最後になって弱められてはしまったんですが、なんとか COP21 に向けての道筋はつけられた COP と言えるのではないかと思います。これ、全ての国を対象とした新しい枠組み、今回2020年以降の枠組みでは先進国途上国の区別のない枠組みを目指していきますので、そこに向けた生みの苦しみの交渉といった感じかなと、そういうふうに思っております。
今土田さんからだいたいこれまでの交渉お話があったので、軽くだけご覧いただきますと、この COP の会議はご覧のように5つの会議ですね。今回私がお話しさせていただくのがこの ADP 特別作業部会の内容です。2020年までの取り組みの強化と、それから今年度末COP21 で合意されるべき2020年以降のすべての国を対象とした新しい法的枠組み、この2つの交渉について今日はお話しさせていただきます。これ今2020年削減目標を持っている国99カ国になりました。これだいたい世界の排出量の 80% を超えるんですが、そこに加えまして2030年目標案、そして2025年の目標案、つまり新しい2020年以降のすべての国を対象とした枠組みに向けての目標です。これ3つの国がすでに公表しています。さっき土田さんから説明があったように、 EU が少なくとも 40% 削減、アメリカがこちら2025年目標ですが 26% から 28%、 中国は2030年に今うなぎ登りに上がっている排出量をこうピークを打って下げさせるという目標を持っております。これいずれも2050年に向けての、まあ、長期目標となんとか整合した形にはなりうるような目標と言えると思います。これをもちまして、本当はこの2020年までの目標、非常に弱いカンクン合意の下で各国自主的に積み上げた目標ですので、気温の上昇がだいたい3度から4度ぐらいと言われていたんですが、この新しい2025年と2030年目標を入れて今だいたい気温上昇が3度上昇ぐらいと見込まれています。この黄色のラインが2度未満達成するために必要な削減量ですので、ご覧のように非常にまだまだ足りないんですね。ですので2020年までの目標をいかに引き上げるか、そしてその後の2020年以降の枠組みにおいてこの黄色のラインの排出量に近づけるためにどのように新しい枠組みを作っていくか、そこが交渉の焦点となります。ということで、今までの京都議定書からこの2020年までの自主的な合意のカンクン合意まで、いずれにしてもまだ先進国と途上国の間に明確な差のある条約でした。そこから次のこの2020年以降は全ての国を対象とします。そして新しい枠組みが京都議定書のような法的拘束力のある強い議定書と呼ばれる条約になるのか、あるいはまた合意にとどまるのか、そこも合わせて今回の交渉の焦点になってきます。ということで、今回の COP20 で求められた結果はもう大胆に言ってしまってこの3つになると思います。まずこの新しい枠組みの削減目標の決め方、これプロセス、そしてどんな情報を削減目標として出すか、その内容について今回の COP20 まで決めるのが今回の求められていたことでした。そしてもちろんこれ新しい条約ですから、その新しい議定書、まあ、今年 COP21 パリで開かれますから、もう私たちの願いも込めてパリ議定書と呼んでしまいたいと思うんですが、この新しい条約、新しい枠組み、新しいパリ議定書、この内容がどのようなものになるのか、その骨組みをなんとか姿を表してほしい、なんとかそこまでの、まあ、ここまではお互いに項目立てとして新しい枠組みのベースの交渉としてなるよねっていうところまで持ってくれるかどうかというのが今回の焦点でした。そしてもう一つがもちろん2020年までのまだまだ削減量足りないこの取り組みをいかに強化していくか、これ今専門家会合というのが開かれていまして、これもともと温暖化の影響に非常に弱い小島諸国が中心となって提案してきたもので、まあ、再生可能エネルギーですとか省エネルギーとかいろいろ削減ポテンシャルのあるその政策とか技術とか対策をみんなで持ち寄って、まあ、側面からなんとかこの2020年の取り組みの強化を図ろうという専門家会合というのが開かれているんですが、これの成果をいかに実行力のあるものにしていくか、この3つが主に求められたことでした。で、本来ですね、この目標の決め方、2020年以降の目標の決め方は、もう昨年ではないですね、おととしの COP19 でこのように決められていました。まあ、京都議定書の時には交渉で決めました。で、次の2020年のカンクン合意の時にはそれぞれの国の国内目標を持ち寄った形でした。どちらにしても足りない。では政治的に本当は
2度未満の目標を達成するために必要な削減量を何らかの公平性の指標とかで各国に割り振れれば一番いいんですが、それは政治的に非常に困難です。ですのでおそらく各国が国内で決めた目標案を持ち寄ってくるしかない。でもその持ち寄ってくる案をこの年末の COP の時ではなく十分前、つまり今年の3月ぐらいまでに持ち寄って、その後国際的に、まあ、どんな内容の目標ですか、どんな妥当性、科学から見てあなたの国は公平な役割を果たしていると思いますか、科学的に2度未満を達成するのに足りると思いますか、といったようなお互いの目標を比べ合いっこして、で比べ合いっこすることによって、まあ、国際的にプレッシャーがかかりますから、自らの国の目標をなるべく引き上げようと、この事前に協議するというこのプロセスなんですが、それをしようということになっていました。ところが非常に交渉は複雑化したんですね。これ今上に持ってきたのが一応今回ざっくりですが、非常に交渉に前向きであったと思われる国、そして後ろが交渉どちらかといえば足を引っ張る国々というふうにちょっとざっくりと分けているんですが、ご覧いただいて左上アメリカですよね。アメリカ京都議定書からそもそも抜けてしまった、批准しなかったアメリカ、そして小東諸国で、一番右がブラジルなんですけれども、これ今まで本当は先進国対途上国の争いでした。もう今まで責任を追及する、先進国の責任を追及する途上国側、そして途上国に支援を求める、それに対して先進国はそうは言っても開発の進んだ途上国もやるべきだ、支援支援と言われても国内事情もあるしそんなことはできないという、そういったある意味シンプルな二項対立の構造だったんですが、もう途上国グループも開発の程度に差がついてきまして、先進国グループの中でも非常に積極性とかが分かれまして、もう今先進国途上国入り乱れた対決になってきているんですね。その結果として実は事前協議は明示的には落ちてしまったんです。ですので各国の目標案は、決まったことは今持っている削減目標よりも後退してはならない、つまり今、国全体の目標案を持っているところはそれより後退させてはいけないんですね。あるいは今現代の目標を持っている国はそれ以上後退させてはならない、つまりさらに目標は厳しいものにしていかなければならないということはなんとか決まりました。そして今年の3月までに目標案を提出することを奨励することはそのまま残っています。でまたこの目標案の中に削減目標だけにするのか、それとも緩和とか資金援助とかも含めるのかといったのも非常に論点になったんですが、その適用の要素ということも含めうるようになりました。義務ではないですが含めることが奨励される形になっています。そして目標案に入れる情報、つまりどんなガスを対象とするのか、いつの基準年なのか、約束期間はいつなのか、オフセットを使うならばどんなオフセットなのかとか、いろんな情報がないと本当は各国の目標ってどんなものかわからないんですが、その目標こういったものを入れましょうということもなんとか具体的に入りました。そしてここ大事なんですが、お互いに国際的に、自分の国の目標が公平か、あるいは科学的に見て妥当か、自分がそれに対してどう思うかというのも書き入れることを奨励することが入りました。そして事前協議は事実上は落ちてしまったんですが、10月1日までに出された目標案について11月の1日までに各国の目標案を足し合わせた効果、つまり2度未満に足りるかどうかですね、残念ながら足りないことになるんでしょうけれども、どのぐらい足りないかみたいなことを少なくとも COP21 パリが始まる前に各国が見られるような統合報告書を作ろうということは入りました。これらが主な結果と言えると思います。中でも揉めたのがこの適用、そしてこちらのこの事前協議の案ですね。これについてちょっとご説明させていただきたいと思います。そしてもう一つ、この先ほどの適用とそれから事前協議についての交渉の中身についてお話しする前に、もう一つ重要なこの2020年までの削減量についてですが、先ほどご説明しましたこの専門家会合、これが功を奏してるってことは各国とももう納得したんですね。確かにこれは効果があるんじゃないだろうか、これは継続しようということが決まりました。
ただ本当は例えばそこにこの各国の大臣レベル首脳レベルの関与を得て、そしてこの間行われた国連サミットで各国が首脳がこううちの国はこういうことをやりますって言って宣言するみたいな、そういったことがあると非常に国の前向きに進んでいきますので、そういったハイレベルの会合というのも欲しかったんですが、それはなんとかまあ毎年開催することを奨励しましょうというのは弱い言葉ですが、まあ、入っています。で専門家会合はそのまま継続が決定されました。そして新枠組みの骨組みの方ですね、こちら後ほど、WWF 山岸さんがお話ししますが、こちらこの3つが大体決まっております。では私の方ではこの主な対立点についてご説明させていただきます。まず先ほどのまずこの目標案というものは、先進国は削減目標を中心でいくべき、緩和というのはつまり削減目標ですね、でいくべきと言っていました。これ目標案というのは今お話したように3月に出して、その後国際的に協議して、そして半年後にはもう決めないといけないので時間ないですね。ですのでこれに集中して行うためにこの削減目標だけにするべきだということを主張していました。それに対して途上国側は、そうすると全ての国を対象とする新しい枠組みの中で削減目標だけが政治的に非常に大きな位置を占めて喋られてしまうと、自分の国が必要としている適用に対する支援とか、あるいは緩和に対する技術援助、資金援助というものをおろそかにされるのではないかということを非常に懸念しておりまして、ですのでこの目標案の中に適用や、そして主に先進国から途上国に対する資金とか技術援助など、このすべての要素を入れるべきと、ここ鋭く対立しました。でもう一つがこのすべての国を対象とするか、先進国途上国というこの明確な差を残すかという対立です。先進国はもちろん今度の枠組みはすべての国を対象とするのだから、もうこの条約の書き方も目標案の書き方も、先進国はこれこれ、途上国はこれこれって、カンクン合意までは全部そんな感じだったんですね。それをしないでパーティーズ、つまりすべての国はという書き出しで始めるべきということにとても強く主張しました。それに対してこの途上国側、これ途上国側って言っていますが、後でちょっとご説明しますが、もう途上国いろいろ意見分かれてるんですね。ここの中では主に新興途上国、中国とかをはじめとする新興途上国が、もう先進国は途上国はという分けた書き方を非常に強く主張しました。そして3番目の論点、事前協議です。で事前協議はですね、実は先進国これ強く主張したんですね。で私たち NGO もこれ必要だと強く思っていました。でこれに対してやっぱり温暖化の影響に弱い国々とかもこれ主張したんですけれども、この、新興途上国を中心に先進国と途上国と分けるべきだ、先進国は事前協議とか当然するべきだけれども、途上国は目標を出すだけでもうそれで本当に途上国は責任を果たしてるんだから、その後国際的にこの検証を受けたりとかすることは途上国はそれはまかりならぬということを強く主張しました。ということでこれ2週間の会議、最後の最後までこの事前協議とか残っていたんですが、最終的にこれは決まったのはこのようにこの赤丸のところが決まりました。適用が入り、そして先進国途上国の対象というか分けた書き方じゃなく全ての国、ただし事前協議は落ちてしまったんですね。つまりこれは結局全員の最低限の共通項に落ち着いたわけです。でこの中でこれご覧いただいているのは今国をちょっと入れてみたんですが、先進国はこう割とこのシンプルに上の方の主張してるんですけれども、 LMDC と言われる、先進国の責任を強く主張する新興途上国グループですね、同志国グループと言われていますが、この LMDC がこの下のライン、そして、その他の途上国も強く適用に関しては適用とかを入れるべきと主張していたんですけれども、ご覧ください。例えば小島諸国も非常に温暖化の影響に弱いこの途上国のグループがこれ緩和中心であるべきと言ったりとか、あるいはブラジルとか途上国も開発に応じて責任を負うべきとか、そういったことを主張して途上国がこのように意見が分かれているんですね。
ですので、これでご覧いただいて分かるように、先進国と途上国という対立から、次、だんだん途上国グループの中でも意見が非常に多様化してきて、そのことによって交渉が複雑化してきています。と同時に、このように途上国と先進国という従来の対立の間を取り持とうとする途上国グループも、このように現れているというところが、まあ、今回の一つの非常に良い、話だったかなと思います。で、事前協議に関しても IRAC と呼ばれるラテンアメリカ諸国グループとか、もちろん小島諸国とかはこれはあるべきと言っています。非常に細かくいろいろ提案も出していまして、これ強く主張していたんですけれども、さっきお話したように結局最終的には全員の最低限の共通項が残った合意となりました。これ一応、途上国グループの中で、例えば同志国グループとか、今言ったアイラクグループとかにどこが入っているかというのをちょっとご参考までに持ってきています。まあ、この議長案の目標案の文書、これすべて国際交渉ですので、案、文書に基づいて交渉するんですが、これ共同議長が次々各国が思っていること、こういうことですよねって言って議長案のドラフトを出すんですね。で、そのドラフトをもとに次々交渉が行われていくんですが、激しい対立で次々塗り替えられました。で、これ今お話しした内容を今度は時間単位で見ていただこうと思って持ってきました。まあ、COP20 前には緩和中心化、この COP 前の議長案では、この案では緩和中心化、あるいは適用や資金援助など他の要素も入れるかというところですけれども、ご覧のように、ここご覧いただきたいのは、途上国、先進国と分けて書いてあるか、で、だんだん下に行くほど、その区別がなくなってきているのがお分かりかと思います。そして、今度事前協議に関するのも、最初は、3月に出した後に6月に、まあ、また補助機関会合があるんですが、ワークショップを開いて、でしかもウェブで各国からお互いに質問を出し合って、でウェブで答えましょうというのがあったんですね。で、1週間後に出されたのも同じように6月の対話というのが残っていました。で、最終日の朝、まあ、会議2週間行われるんですが、最終日の朝、これまた延長になってるんですけれども、延長になった最終日の朝に、まだこの6月の対話って残っていたんです。ところが、それで1回揉めてしまって、潜って、最後出てきたものはすっかり落ちてしまいました。まあ、こんな感じで、もうずっと落ちてるんですね。あと文書の方も最初は1週間後6月30日までに文書があったんですが、最後の最後にそれが落ちてしまったということになっています。で、これ国際交渉、これプロセスをまとめますと、今回の COP20 ではこの3つが決められならなかったんですが、今年3月COP21 の十分前に目標案を提出する、これ日本も提出することがとても強く奨励されています。そして交渉のこのパリ議定書ですね、のテキストを5月までに準備して、で6月にこれだいたいこの目標案提出されたもの、まあ、6月ってことはないんですが、目標案提出されたらすぐに国連のウェブサイトに公表されることになっています。ですので、ここでもちろん私たち NGO も行いますし、各国の研究機関も各国もいろいろ行うと思いますので、非公式に国際比較目標案を比べる時間は今回はあるんですね。ここがカンクン合意とは大きな違いだと思います。ですので、明示的にはなくなりましたが、まだこの国際比較を非公式に行うような形では残っているということが言えると思います。そして11月1日にこの各国の目標案を足し合わせた効果についた統合報告書を作成して、でそれを見て最後パリ COP21 を迎えるということになっています。これが今回決まった内容となっています。ということで、今回、まあ、京都議定書体制から全ての国を対象とした新体制に行く生みの苦しみの交渉だったのかなと、もう非常にこれからの交渉も難航することが予想されるんですが、その中で明るい材料としては、この途上国グループの中で先進国と途上国の間を取り持つおうとしたグループが現れてきたことでした。で、今回目立ったのはラテンアメリカ諸国です。まあ、今回ホスト国がペルーですけれども、これ COP をホストするっていうのは非常に貢献を求められるんですね。もう国の威信をかけて、やはりこの COP が失敗したというわけにはいかないので、とてもホスト国っていうのは一生懸命なんとかまとめようとするんですけれども、ホストするっていうこと自体もうすでに積極的なんですけれども、今回このホスト国ペルー、そしてコロンビアとかが、これ緑の気候基金というのは途上国支援の基金です。途上国支援の基金に途上国が資金を拠出することを約束したんです。
で、そしてブラジルとかも経済成長に伴って新興国も徐々に削減義務を負っていくと非常に画期的な発言をしています。ということで、この緑の気候基金の拠出国、これまでのものを持ってきたんですが、ちょっと細かくて恐縮ですが、今ここに現れてないのはオーストリアなので、オーストリアを足して今29カ国、だいたいこれで100億ドルの拠出が約束されまして、初期資金がこれで間に合ったことになります。で、これ途上国、まずホスト国ペルーですね。で、コロンビア、メキシコ、インドネシアで、ちょっと面白いのはモンゴル、非常に少ない金額ですがモンゴルも出していますね。まあ、このように今までと違ってこの途上国支援は先進国が資金を拠出するというのがお約束だったんですけれども、今は途上国もこの多国間基金に資金を、まあ、額は小さいんですが拠出する形になってきているのが、やはり新しい交渉を表しているかなと思います。ということで、今回のまとめとしては、3月に出されるべき目標案、どんなものを出すべきかという内容が明確化しました。で、各国のこの野心度とか公平性をどのように各国が考えているかという情報が含まれうる形になりました。で、少なくとも非公式には国際的に目標案を比較検証する時間が取れました。で、COP21 合意に向けた新枠組みの骨組みの姿というのも見えてきました。今までの二項対立からすべての国を対象とする枠組み、この着地点はどこにあるのか、 COP21 に向けてまさに交渉が加速化していきますので、ぜひ皆さんにも注目していただきたいと思います。で、この特に、まあ、今回アメリカ、中国、EU というのが積極的に出てきています。この3つの国で世界の排出量 53% を占めますので、まあ、これも一つどのようにという、その裏にはいろんな思惑はありますが、少なくとも交渉をまとめようとする意欲は現れているのではないかと思います。これが、まあ、今回の明るい一つの材料にはなりうるのかなと思っております。以上です。ご清聴ありがとうございました。はい、小西さん、どうもありがとうございました。WWF ジャパンさんのですね、今回のリマ会議のまとめペーパーをですね、皆様お一人お一人にお配りしております。こちら、ぜひ後ほどご覧いただければと思います。それでは続きましてですね、同じく WWF ジャパンの山岸直之さんからですね、2015年合意の要素エレメンツに関する議論ということでお話しいただきます。皆様こんにちは。WWF ジャパンの気候変動エネルギーグループのリーダーの山岸と申します。どうぞよろしくお願いします。まずは本日、お忙しい中、そして大変寒い中、お越しいただきまして誠にありがとうございます。私がお話をさせていただくのは、今回の会議の中で、まあ、小西が今お話をさ、小西からまずお話をさせていただいた国別の目標をどうやって決めていくのかという話に加えて、もう一つ大事だった、要素と呼ばれる、議論です。で、ただちょっとその要素っていうと言葉の意味としてはわかると思うんですけども、一体何の話をしているのかが少しわかりにくいと思いますので、まずちょっとその全体の中での位置づけを説明させていただいて、その中にいくつかいろんな論点があるんですけども、その中からまあ私の独断と偏見によって選んだ代表的な論点について少し説明していただ、させていただいて、最後に今後の見通しをお話ししたいと思います。まずこの要素。という言葉についてなんですけども、まあ、日本、英語のエレメンツという言葉をそのまま日本語に訳しているだけなんですが、背景としては、2012年の時の決定が背景にあります。で、これもういきなり英文が出てきて、もう、すでに読む気なくした方もいらっしゃるかもしれませんけども、下の真ん中の日本語の文をちょっと読んでいただければと思います。2012年の COP18 ドーハで、カタールのドーハでやった時の決定で、その後の交渉のスケジュール感みたいなものを、合意しました。で、非常にわかりにくい、文章なんですけども、要するに何を言ってるのかって言いますと、まあ、我々の今の目標は今年2015年の12月に最終的な合意を作ることですね。で、それにその合意の下書きになる交渉テキストと呼ばれるもの、これをそのテキストをベースに各国が意見を言って最終的に12月に合意を作るわけですけども、その下書きになる交渉テキストっていうものを2015年の5月までに準備するっていうことをまず決めてます。で、そのテキストに入れる中身
要素、これが要素なんです。この要素を2014年の12月の COP20 の時に検討するというあのスケジュール感をこの2012年のあのドーハの時に決定しました。で、これを受けて、まあ今回の交渉ではその要素ってなんじゃらほいと、何が入ってないと、まああの2015年合意はダメなのかなということについて、ざっくりとした議論を行うのが、あの今回のあの会議の、まあ言ってみろ役目だったんですね。で、ここから、あの交渉の、まあ、あの、なんて言いますかね、ちょっとあの、交渉に入っている人だと、こういうふうに考えるという、あの、二つのポイントがあります。一つは、あの、この要素の検討というのは、最終的に、2015年今年の12月に合意される、まあ、パリ議定書になるのか、なんとか議定書になるのか分かりませんけども、最終的な合意の下書きになるものなので、すごく大事だというのが1点目。ただし、これが、あの、相矛盾するかのようなんですけども、2つ目は、でも、2015年の12月に最終的に合意すればいいので、今回の会議では最終決定しなくてもいいよねと。だから、あの、今回の会議では実はですね、あの、そんなに重きを置かれてなかったんです。で、交渉の時間の大半は、今、あの、小西から説明があった国別目標ってどうやってやるのという話の方に議論が、の時間の大半が割かれて、こっちの議論は第1週目でほぼ、あの、一通りの議論が終わってました。で、そういう形で最終的には最終案を作んなくていい。というプレッシャーが、あの、ある、プレッシャーがないので、あの、その分だけですね、余裕があったということができます。で、もう少し、あの、説明をしますと、あの、多分、今日いらしている方々の中で実際に合意の文章を読まれる方は少ないと思うんですが、ちょっと、もし興味があられた方がいらっしゃった場合を考えて少し説明しますと、交渉の時は、先ほど小西から説明があった国別の目標案であるとか、2020年に向けての、あの、野心の引き上げっていう議論は一つの文書として議論がされていて、それとは別に、私がこれから話す要素という議論は別の文書で、別々の交渉として扱われていました。ただ、最終的に採択された、あの、気候行動のためのリマ声明という決定文の中では、一つの文書にドッキングされています。で、要素はまだ完全に仕上がっていないので決定として採択されたんじゃなくて、決定のつけた添付文書みたいな形で付属書というふうに言ってますけども、あの形で採択されています。まあ、ちょっとあのこんな細かい話はそれほど重要ではないかもしれませんが、一応そういう形で、採択されたという形になっています。で、じゃあ具体的に中身何か書いてあるのということで、少しこの要素と呼ばれていたあのものが書いてあるペーパーの、章立てをここに、書いてみました。A からあの M までありますけれども、あの、その A から M までの章立ての中で、いろんな、分野がそれぞれ、書かれています。例えば、あの、上から、A、B、C、D のところにあるミティゲーション。これはいわゆる排出量削減に関する章でして、で、ここで、まあ、排出量削減というのはどういうふうにやるべきなのかとか、そういうことが、あの、書かれています。で、この時点でですね、まあ、こんなの章立てだから別にいいよと思われるかもしれませんけども、実はもうこの時点ですでに議論があるんです。で、この、その今申し上げたミティゲーションのすぐ下に E でアダプテーション&ロス&ダメージと呼ばれる章があります。これはあのアダプテーションというのは緩和、ロス&ダメージはいくつか訳し方がありますが、例えば損失と被害というふうな訳し方をします。で、アダプテーションというのは、いわゆる温暖化が起きたとき、まあ温暖化が起きたときに出てくる影響、例えば海面上昇であるとか、感染症が拡大するとか、あるいはその洪水の被害が大きくなりそうだといったときに、例えば堤防を作るとか、早期警戒システムを作るとかっていう形で、その被害、起きるうる被害を、まあ対応しようということをするのが適応対策です。これに対して、損失と被害というのは、実際にじゃあその被害が起きてしまったとき、例えばもうあの海面上昇が起きてしまって砂浜がなくなっちゃいましたといったときにどういう対応するのかというかあの話があります。で、小島諸国、アオシスと呼ばれる小島諸国なんかは、これは2つは、あの、2つとも非常に重要なので、章を分けるべきだと。いうような主張をされます。ですから、こういうふうに一つに固まっているのは、アオシスとしてはちょっと不満というような形。で、今私が話をしたのはちょっと難しい話かもしれませんけども、こういう形で、この章立て自体の時点からすでに議論があるということはちょっとご理解いただければというふうに思います。
さて、実際の文書の中身も少しだけご覧いただきますけれども、まあ、これもちょっと日本語に訳すのはあんまり意味がなかったので、日本語には訳してありませんが、実際に今回、付属書として採択された文書は、別に最終案ではありません。繰り返しですが、最終的に合意された文書じゃなくて、案のまんま、採択されています。なので、その文書の中には、こういう形でですね、ちょっと見えにくいかもしれませんけれども、ミティゲーションの分野で言いますと、オプションの1、オプションの2、オプションの3という形で選択肢が一緒に並べられています。で、こういう感じで、いくつ、それぞれのセクションの中で、まあ、いろんな国が言った意見が、オプション、選択肢という形で反映されて、文書としては、終わっていると。まあ、そういうような中身になっています。で、じゃあ、そういうですね、今、先ほど見ていただいた章立てからもお分かりのように、まあ、言ってみれば、2015年、今年の12月に合意する合意内容全部を含めた内容なので、全部の話をお話しする、論点をお話しするのととてもじゃないですけど、無理です。で、ページ数にしても大体40ページぐらいある文書ですので、難しいと思うので、代表、私の独断と偏見で選んだ3つばかしの論点について少し説明をさせていただきます。で、1つ目は、排出量削減緩和の分野での、まあ、いわゆる長期目標という議論についての論点です。で、従来からですね、気候変動枠組み条約とか、それから京都議定書には、長期目標は厳密には書いていません。例えば、一番今の全ての国際的な温暖化対策の礎になっている気候変動枠組み条約の中で究極目的というのが書いてあるんですが、その究極目的というのは、まあ、危険なレベルでの人為的な干渉を防ぐために、その温暖化の温室効果ガスの濃度を安定化させるというのが分かるような分からないような定性的な目標が書いてあります。で、よく我々はその究極目標を指して危険な気候変動を防止するというふうに略して言ってしまいますけども、まあ、要するに定性的な目標なんですね。で、そこから1段落として、例えば平均気温の上昇を何度までに抑えるんですか、2度なんですか、1.5 度なんですかとか、あるいはもっとそこからさらにもうちょっと対策の側に引き寄せて、排出量は世界全体で2050年までに何パーセント削減するんですかとか、あるいはその IPCC の新しい報告書の中では炭素予算という考え方も出てきたので、その、まあ、2100年までトータルでその毎年全部足し合わせて排出している排出量はどれぐらいになるんですかとか、まあ、そういった形で長期目標を定めるべきなのかどうなのかということも議論になっています。で、それもなんか遠い先の話のようで、もう私なんて関係ないし、大して重要じゃないんじゃないって思われるかもしれませんが、これがあるとないとでは結構大きな違いがあります。なんでかって言いますと、例えば2050年までに、CO2 をゼロにしましょうという目標が仮に入ったとします。そうしたら、例えばさっき話が出てきた国別の目標の時に立ち返ってきて、あなたの国の目標は、この長期目標から見て絶対無理ですよね。あと、この長期目標を達成しようとした時に、絶対足りてないですよね。っていう権限を他の国も与えることになるわけですね。ですから、長期目標っていうのは、確かにバクッとはしてますけども、一旦定まるとそれなりに大きな影響があるので、まあそれなりに大事だということになっています。ですから、相当諸国なんかはそれで厳しい目標を、例えば2050年までに全て排出をゼロにしましょうというような目標を言ってきますし、ノルウェーなんかでも、一部の欧州諸国の中では、例えばノルウェーなんかは、ネットでゼロ。ネットでゼロ。ここでは正面でゼロというふうに書いてますけども、まあ、物質的には CO2 の排出量をゼロにすることはできないんだけども、残っている分に関しては、例えば森林からの吸収量で相殺するとか、あるいは、CCS、CO2 を地中に埋めるような技術で相殺するとかですね。まあそういった形で、正味でゼロにするということを目標に掲げるような国も出てきています。まあそういう長期目標が定まるのかどうかということも、まあ今回大きな一つの論点になっております。で、そういうことが出てくる背景としましては、IPCC の第5次評価報告書の中で、2度を達成するための排出量の経路が割と明確に示されてきたということがあります。これ IPCC の第5次評価報告書の中で出てきているものなんですけども、一番下の青色の帯が2度を達成するために必要な排出量削減のシナリオです。で、ちょっとざっと見ていただければお分かりの通りですね、一番右の方、要するに2100年に近づいてくると、この青色の帯がゼロの線をまたいでいるのがお分かりいただけるかと思います。
要するに IPCC の知見を素直に理解すれば、2100年までに少なくともシナリオによっては、排出量をゼロもしくはマイナスにしなければいけないということがもうすでに示されているんですね。で、これを例えば、小島諸国が言うみたいに 1.5 度にしなきゃいけないっていうふうになれば、当然これをもうちょっと前倒しにしなきゃいけないでしょうし、これはすべての温室効果ガスを含んだ排出量なので、CO2 だけで言ったら、もうちょっと厳しめな目標が必要になったりします。ですから、まあ、そういったことを踏まえて、先ほどの長期目標の議論が出てきているということも、理解いただければと思います。もう一つ、今回といいますか、出てきた議論の中で、少し今後に向けて大事な議論ということで、サイクルの議論というものをご紹介したいと思います。で、これは、今までの議論の中ではあんまり出てきていない議論で、新しい議論なので、少し、複雑かもしれません。で、どういうことかって言いますと、先ほどの小西の説明の中でも、もう今後の目標案については2025年とか2030年というようなことが言われているという話があったと思います。アメリカは例えば2025年までの目標をこの間発表していますし、日本も今議論しているのはおそらく2030年に向けての目標です。で、EU が発表したのも2030年に向けての目標です。で、じゃあその、目標期間がそもそも何年なのか、5年になるのか、10年なのか、2020年を起点だとすると、まあ、2025年の目標だとすれば5年間ですね。で、今、議論になっているのは、実はですね、その2025年とか2030年という目標だけを考えるんじゃなくて、その先をどうするのかっていうことも一緒に今回の2015年の合意では考えておこうということです。どういうことかって言いますと、その2025年、仮に2025年の目標を定めたとしますと、まあ当然ながら2025年が近づいてくれば、また次の目標を決めなきゃいけないよねっていう話になると思う。で、その時にどういうふうに議論して、その次の目標を決めるのかということも、今回の2015年の合意の中であらかじめもうちゃんとサイクルとして入れておこうと。それを5年のサイクルで回していくのか、10年のサイクルで回していくのか、そういうことも含めて考えていきましょうということになっています。で、これはどういう議論の背景があるのかって言いますと、その京都議定書の時も一応ですね、京都議定書は2008年から2012年、2008年から12年という5年間を対象にした最初の目標を作られたわけですけども、京都議定書の時にも、まあ、じゃあ2013年以降の議論について一応規定はあったんですけども、あんまり細かく書いてなかったんですね。で、それ以降議論がなかなか難しかったということも含めあり、で、だんだんですね、世界的に見ても科学的知見が積み重なってきて、やっぱり温暖化対策しっかりやっていく上では2050年とか2100年まで見据えて世界全体で対策やっていかなきゃいけないと。で、そういうことを考えたときに、単に2025年とか2030年だけ見ていればいいっていうことでもなくて、ずっとその先、国際社会がどういうふうにこういうふうに対策を深めていくのか、そういうこともあらかじめ考えておかないといけないよねというふうな考え方がだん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 出てきているんですね。で、それをどういうふうに表現するのかということで、今、議論があると。で、例えば、その5年の方がいい、10年の方がいいっていろいろ意見がありまして、例えばその5年の方がいいって言っているのは、青森小島諸国であるとか、アメリカだったりするんですね。なんで、5年の方がいいっていう人は5年の方がいいっていいかって言いますと、まあ、5年の方が目標が更新されるタイミングが早いわけですよね。で、そういうことになると、その方が、目標が仮に低かった場合、低い目標をみんなが出してしまったときには、早く更新できる方が早めに変えることができるよねと。まあそういう形が、よくロックインという議論が、ふうに議論がされますけども、低い目標を固定化しない。低い目標をみんなが出してしまったときには、10年間、2030年まで目標を持っちゃうと固定化されるので、固定化しない方がいいんじゃないかというような議論があります。で、逆に、EU とか日本とか韓国みたいなところは、まあ、5年ごとレビューするのはいいけど、基本は10年ぐらい、見た方がいい。その方がエネルギーとかね、そういう他のイシューも考えると10年ぐらいの方がプランがしやすいと、技術の発展とかも考えるとその方がいいんだという意見があります。で、その間を行こうとしているのがブラジルとか南アフリカでして、多少難しい話になりますけども、5年ごとにどうやってやっていくのかという、10年ごとにどうやっていくのかという議論が出てきています。例えば、具体的にじゃあどういうふうに見ていけばいいのかって言いますと、今我々2015年の段階にいますよね。で、2015年に各国がまあ目標を出してきて、非公式に事前協議が行われる、います。で、目標が合意に書き込まれたとすれば、目標が実際に開始されるのは2020年くらいという形になって、5年の場合は2025年まで目標があると。で、10年サイクルで、10年の2030年目標を持つ国の場合は、2030年まで目標があると。
そしたら、じゃあ次の目標を議論し始めるのは一体いつになるのかということが次の、クエスチョンになるんですが、例えば今ですと、5年サイクルでいった場合ですと、2025年の目標を2015年の段階で議論しているわけですね。ということは10年前に議論しているということなので、じゃあ次の目標、2030年、5年サイクルで言ったら次の目標は2030年が次の目標になりますので、その場合は10年前、2020年の時点でもうすでに次の目標を議論しなきゃいけないということになります。ちょっと資料の訂正がありまして、私この、ここの部分ですね、それぞれ5年ずつ、年がずれています。この5年のサイクルの説明の部分ですね。すいません。正しくは、ここ多分2025年って書いてありますけれども、2030年の略で、その後も全部そういうふうなずれになる。こういう形で、目標のサイクルを、早めに回すのか、それとも10年サイクルで回すのか、いろいろ利点とか、欠点とか、いろいろありますので、その辺をどうしていくのかっていう考え方が出てきています。で、例えば、ブラジルなんかですと、その間を行くような提案を持っていまして、基本は10年サイクルなんだけれども、5年と5年で分けてみようと。前半の5年は、例えば今で言うと、2025年まではもう確定した目標にして、2025年から2030年までの後半の5年間は、まあ暫定目標みたいな形にしてみようと。で、最初の5年間が終わった時点でその様子を見て、その次の5年は確定させる。それと同時に今度は2030年から35年までの新しい暫定目標を作るとか。まあそういう形で5年をだんだんで進めていくっていうような形の目標を、の設定の仕方をブラジルとは提案しています。で、まあこれがね、皆さんにとってどれぐらい重要かっていうとちょっと微妙なところはあると思うんですけども、要するに、ここで私が強調したいのは、こういうふうに複雑なことをみんなが真剣に提案してくるくらい、今、2015年後の交渉においては、もう2025年とか2030年だけじゃなくて、その先までに耐えうるような長期的な枠組みを作ろうとしているっていうことがポイントなんです。で、ここが、ぜひ、持ち帰っていただければというふうに思います。その他ですね、代表的な論点としてはもちろん、お金の話、資金支援の話があります。で、最近の議論の傾向としては、例えば先進国、途上国というふうに、一概には言えなくなってきている部分もありますが、資金の議論は、やっぱり相変わらずですね、先進国と、が資金を提供するべきだという議論に彩られることが多いです。ただ、その中でも少し、議論の中で違いが出てきているのは、例えばメキシコみたいな、国は、ちょうど間にいるわけですね。一応、OECD 加盟国なので、もう、まあ、世間的に言えば先進国と言ってもおかしくない国で、今回、例えばグリーン気候危機に対しても拠出をしていました。で、そういう形で、途上国の中でも、資金的な提供をしてくる国々が出てきていると。そういう、変化を、どのように、この2015年の合意の中で取り入れていくのかということも、非常に大きな、論点であります。で、まあ、こんな形で、ちょっと駆け足になりましたけれども、やや複雑な論点がたくさん、含まれているのが、まあ、エレメンツと呼ばれる、ペーパーにおける議論です。で、今年の見通しについて、最後に少し、説明させていただきますと、まあ、今回の議論では先ほど申し上げたように、1週目と、それから2週目の前半ぐらいで、大体議論が終わっちゃって、そんなにプレッシャー自体もですね、あんまりなかったんですね。このエレメンツに関する交渉は。ただ、今年の議論では当然ながらこれを、今回この40ページのペーパーを最終的な合意まで持っていくのが今年の交渉の主役、主眼になりますので、今年は主役です。で、その中身のいろいろな論点以外にもう一つ大事なポイントは、例えばそのパリで議定書を作る、国際条約を作るといったときに、何が条約の中に入って何がコップ決定という一段低い法的な性質なものの中で決められるのか。で、コップで決められるものの中で、すごく単純に言うと2つ核があります。1つは議定書とか条約みたいな形で、いわゆる国際法と本当に言えるもの、もう1つはコップ決定という形で、まあ、コップにおける決定ではあるので、ある程度の拘束性はあるんだけれども、それほど条約とか議定書ほど法的にはかっちりしてないもの。この2つの中のどっちに何を入れるのかっていうのも、もう1つ大事な議論です。で、その中で、じゃあ排出量目標
排出量削減目標というのは一体どういう扱いになるのかというのも実はもう一つすごく大事な論点として上がってきています。これについては今語る余裕はないので、またもしご興味があれば質問の時に聞いていただければと思います。あと最後に COP21 までに本当にどこまで決めなきゃいけないのかということもあります。これなんでかそんなことを言うのかと言いますと、最後にちょっと参考でお示ししたのは2009年にコペンハーゲン会議までに至った文書の数々とですね、今でいう下書きですね、下書きとそのページ数です。84から122とかっていうふうに言って一旦34ページまで縮められた文章がコペンハーゲン会議の直前には300ページ近くまで膨らみました。でコペンハーゲン会議が難しかったのはこういうふうにやることが多かったからだけではないんですではなくて、各国の対立も問題ではあったんですけども、こういうふうに、やることが合意しなきゃいけない文書があまりにも長すぎたっていうことも一つ大事なポイントだったと思います。で、今40ページです。で、今40ページの中でもいろんなオプションがあって難しくなっているところで、果たして COP21、別に2週間という期間が延長されるわけではないので、その中で本当に合意できる文書っていうのは実はもうちょっと絞り込まなきゃいけない。でも絞り込もうとすると優先順位つけなきゃいけないと。で、そこで先進国も途上国も、あるいは先進国の中でも途上国の中でも意見が違うので、そこをどういうふうに優先順位つけていけるのかっていうのも非常に大きな課題として残っているということを最後に添えて、終わりとしたいと思います。どうもありがとうございました。はい、それでは後半の部始めてまいりたいと思います。この後はですね、CI ジャパンの西川敦子さんよりですね、レッドプラスについて森林減少の等々の問題につきましてお話しいただいた後でですね、日本政府への NGO からのメッセージということで気候ネットワークの平田さんが、お話をします。はい、でその後にですね、フロアの皆様から、ご質問ご意見いただきながら、やり取りを、して進めていきたいと、考えておりますので、ぜひ今のうちにですね、これまでのスピーカーの話ですとかこれから始まるスピーカーの話に対して、ここはどうかなというところですね、質問考えて、おいていただければというふうに思います。はい、それでは、後半の部開始いたします。CI ジャパン、コンサベーションインターナショナルジャパンの、西川敦子さんより、レッドプラスについてお話しいただきます。ただいまご紹介に預かりました CI ジャパンの西川と申します。よろしくお願いいたします。これまで交渉の非常に大きな話がされてきたんですけれども、ここで少しちょっと視点を変えて個別のセクターでどのような議論がされているのか、本日森林についてお話しさせていただければと思っております。よろしくお願いいたします。それではなぜ今土地利用セクター森林等について気候変動問題で議論するのかということを少しお話しさせていただきたいと思います。この図は IPCC の第5次評価報告書の緩和に対する第3作業部会の報告書から の抜粋となっております。でここで黄緑色で示されたところが農業森林その他の土地利用による排出ということで 全排出の 24% を占めているということで、このセクターっていうのが気候変動対策を考える上で非常に重要ということを見て取っていただけるかと思います。で次のこれも同じくその IPCC の同じ報告書からですけれども、土地利用からの排出が国の所得レベルによってどのように影響があるのかということを示した図になっております。で一番右端がその高所得国なんですけれども、左から2つ目の大きな枠になっているところが低所得国ということで、全体の排出量が少ないことは見ていただけるかと思うんですが、そのうちのほとんどが黄緑色になっておりまして、低所得国では土地利用セクターからの排出が非常に大きいということを見て取っていただけるかと思います。で本日来られている方は過去にも参加された方が非常に多いというふうに伺っておりまして、もうすでにレッドプラスについてよくご存知かと思うんですが、ほんの少し復習ということでお話しさせていただければと思っております。で、この図を見ていただけますと、上が炭素量で右が時間軸になっております。で現在から将来に向けてということなんですけれども、今ある森林がそのまま保たれればその炭素量が変わらないんですけれども、真ん中の図で森林が減少していくと劣化していくというようなことが起こりますと、その炭素量が減っていきまして、でそれに伴いまして CO2 の排出が増えていくというようなことになります。
で、このような状況に対してもし森林減少ですとか森林の劣化を抑制するような活動を行いましたら、それがその一番下の図ですけれども、CO2 の排出が抑制されるというようなことになっております。でこれがそのレッドプラスと言われる活動です。でレッドプラス自体は、ここ10年ぐらい気候変動交渉の中で議論をされてきているものなんですけれども、それ以前もずっと森林保全のプロジェクトというのはされてきておりました。で森林保全のプロジェクトと森林炭素プロジェクトというのが一体何が違うのかということで少しご説明したいと思います。で基本的にはその現地で行う活動っていうのはその森林を保全したりですとか森林を再生するといった活動を行うことによって例えばその水源地が保全されたりですとかその農業その代替の農業を進めるといったようなことでこの地域の持続可能な開発に資するといったような活動がされること、あとその森林が守られるということで生物多様性も守られるといったような活動で、基本的にはその森林プロジェクトというのはこういう活動になっているんですけれども、それに対してこの図の目的のところで右端のところに気候変動の緩和というのを追加しておりますけれども、これによって何が変わるのかということですが、現地での活動は基本的には同じです。やることは同じなんですけれども、気候変動緩和の視点が加わるということで炭素の定量化を行ったりですとか、あとはその排出量の移転といったようなその権利の移転関係が発生するというようなその一つのプロセスをさらに追加することで財政面での継続性を目指したりですとか規模の拡大を目指そうというのがレッドプラスの考え方になっております。でレッドプラスの交渉ですけれども、2005年にパプアニューギニアとコスタリカの提案から始まっているんですけれども、その後少しずつ交渉が進んでまいりまして、一番大きな転機となったのが2013年 COP19、前回の COP ですけれども、そこでの決定になっております。でここではそのレッドプラスのためのワルシャワ枠組みという大きなパッケージ合意がなされました。でこの下にその7つの項目が記載してあるんですけれども、5つの技術的な項目と、あとその成果に基づく資金の供与、あと支援の調整という7つについてパッケージ合意をいたしまして、レッドプラスを進めていくための基本的なルールを決定したということになっております。でちょっと文言で踊るとなかなか分かりにくいので、少し次で図の中でご説明させていただければと思います。いろんな要素がつながっているので、成果に基づく資金供与の仕組みをベースにご説明したいと思います。先ほどご説明少しさせていただいた通り、レッドプラスっていうのはそのレッド活動を行わなかった場合の排出量と、レッドプラスを行った場合の排出量のその差分について資金的なインセンティブをつけていくというものですけれども、この資金供与については気候変動枠組み条約のウェブサイト上に情報ハブというのを設置しまして、各国がいろんな情報をここに書いている主に5つの情報ですけれども、ここの情報ハブの上に提供し情報公開をし、透明性を高めた形で資金の支払いがされていくというようなメカニズムになっております。例えばそのレッドプラス活動の成果というのは、具体的にその排出削減量がいくらになったのか、年間何トンなのかといったような情報ですとか、そのうち支払いが行われた削減量っていうのはいくらで、その支払い元は誰なのかといったような情報を出しましょうということ、あとそのレッドを進めていくにあたって、国家戦略とか行動計画とのリンクもきちんと示しましょうということ、あとレッドを行わない場合の排出量がどのくらいの見込みになるのかといったような情報ですとか、実際にそのレッドプラスの活動を行ったことの成果を測定していく必要があるんですけれども、そのようなモニタリングの制度を国としてどのように構築しているか、あとその最後にそのレッドのプラスを実施するにあたってのセーフガードの情報を報告していくということになります。でレッドプラスの活動というのは森林の保全ですとか、あとその生物多様性の保全、あとその地元の生計の改善といったいくつもその多くのコベネフィットがある活動ではあるんですが、地域の住民にとっては土地利用方法が
変更が求められることでもあります。なのでそこに影響を及ぼさないようにいくつかの留意点に気をつけてやりましょうということで、その点についての情報の提供が求められるということになっております。でここまでがその昨年のCOPまでの動きだったんですけれども、実際に今年何が議論されたかということを次にお伝えしたいと思います。で昨年、大きな決定があったということで、今回議論されたのはその2点、積み残しの議題ということになります。で結論としては2点議論されたんですが、今回は合意に至らず、次回の6月 の, サブスター株期間の議論で、継続協議ということになりました。で1点目議論されたのが、その先ほど少しご紹介したセーフガードの情報提供システムというものです。これはその昨年のCOPの段階では、レッドプラスの活動開始後を情報を提供すべきだといったような内容の決定がされたんですけれども、透明性ですとか一貫性を確保するためにさらなるガイダンスが必要かどうかということが論点でありました。で先進国は日本政府も含めてですけれども、必要といったような主張だったんですけれども、途上国の中には多くが不要というような主張がありまして、で結果的結論としては今回はその合意には至らなかったということになっております。でもう一つがその非市場アプローチというもので、これボリビア政府 の, ジョイントミティゲーションアダプテーションアプローチという提案が発端になっているものです。でボリビアの主張だと、その森林保全というのはその緩和だけではなくて適応の効果もあるものだということで、その緩和の手法として議論されてきたレッドプラスでは、必ずしもその両方の便益を含むような活動をカバーできていないので、非市場ベースによる両方を見たような新たなメカニズムの検討が必要なんじゃないかといったような提案があったあり、議論になっているものです。で先進国としては、そもそもレッドプラスのルールというのは必ずしもその市場メカニズムだけではなくてですね、今ほとんどが実際はその先進国の拠出とかによる非市場ベースでの活動になっておりまして、非市場ベースな活動もカバーできているので新たなメカニズムは不要なんじゃないかというような主張がありまして、最終的には結論には至っていないというような状況です。でここが交渉本体での動きなんですけれども、その他COPであった議論話としましては、前回のCOPの時にその支援の調整のためのメカニズムをやっていきましょうということが決まったんですが、各国のフォーカルポイントが参加した自主会合を開催するということが第1回が行われました。で今回については今後の進め方の議論ということに終わっておりまして、次回今年の6月に開催されるということになっております。あと先ほどその成果に基づく支払いの一つのその情報公開 の, ベースになるというふうに ご紹介しました、UNFCCC ウェブサイト上の情報ハブですけれども、今レッドプラス情報ハブということで開設するということで、COP議長の方から紹介されたところです。でここまでが交渉での動きなんですが、実は2014年交渉外でもある程度動きがありました。でワルシャワで大きな合意があったということで、レッドプラスについてはルールの交渉というのも引き続き残ってはいるんですけれども、実施へと大きな舵が取られたというふうに感じているところです。で昨年のCOPの時にその何を整備しなくてはいけないかといったような情報もありましたので、それに向けて途上国の方で制度整備が本格化しているというのが2014年の大きな特徴だったんじゃないかと思います。で一つ非常に大きな動きだったのが、2014年に6カ国が UNFCCC の方に森林の参照レベルを提出したということで、支払いに向けて一歩大きく前進しつつあるのかなというふうに思っているところです。あと交渉外の動きとして、2014年9月に開かれました気候サミットの際に出ました森林のためのニューヨーク宣言というのが挙げられるかと思います。でこれは非常に意欲的な宣言なんですけれども、2020年までに世界的な天然林の減少を少なくとも半減させ、2030年までには天然林の減少を止めるように努力しましょうですとか、2度目標にかなうためにはそのレートプラスを地球枠組みの一部とするよう2015年に合意しましょうといったような内容が含まれているところです。
で交渉外の動きとしてもう一つその資金面でのところをご紹介したいと思います。一つは先ほど のご説明の中にもあった緑の気候基金ですけれども、これ気候変動枠組み条約の交渉の中で設立された多国間の気候変動対策基金になっておりまして、すでに去年の COP までで初期資金動員というのがなされまして、今年うまく進捗していけば案件の採択も始まっていくというようなところです。で去年の10月の理事会、この基金の理事会の中でレッドプラスの成果ベースの支払いについての枠組みというのに合意しております。まだ非常に大きなそのハイレベルの合意というか中身なので、これからその詳細な運用指針の整備はされていく必要があるかとは思いますが、少なくともCOP で議論されてきたこととその資金面がリンクされたということで大きな一歩なのかなというふうに感じているところです。でちなみにこの基金はその実際に排出削減された分についての支払いも行うんですけれども、国の準備段階の活動についても支援を行っていくというふうにされているところです。あと資金については気候変動枠組み条約の中で常設委員会ということでその資金全体 その一貫性ですとかを議論していくということになっているんですが、そこについても信任が議論されるということになっているところです。で最後2015年の期待ということで2点申し上げさせていただきたいと思います。で一つはその2020年以降の枠組みにおけるレッドプラスの位置づけの明確化をぜひ期待したいと思っているところです。で途上国の約束草案にはおそらく含まれてくるというふうに思われておりますが、他方でその先進国の約束の達成にレッドプラスを実際に使えるのかですとか、どの程度使えるのかというような議論はまだされていないところでございます。初めの冒頭で土地セクターが気候変動分野に占める重要性というのは少しご紹介させていただきましたけれども、2度目標の達成にはやはりレートプラスは一定の役割を果たすというふうに考えておりまして、この点がきちんと議論されることは重要なのかなというふうに感じております。でもう一点実施面なんですけれども、レートプラスの枠組みはすでに、ワルシャワで大きく合意しているということで、すでに動き始めているというところです。今急がなければ永久に失われてしまうような森林と、あとそれに伴う生物多様性や文化を保全するために現場での活動というのがより一層重要になっているというふうに我々の方は感じているところです。ご清聴どうもありがとうございました。はい、西川さんどうもありがとうございました。これまでのところで2015年のパリ合意に向けて各国は歩みは大変遅いかもしれませんけれども進んでいっているんだなと、じゃあ日本はどうなのかというところをですね、この後日本政府へのメッセージということでですね、気候ネットワークの平田紀美子さんよりお話しいただきたいと思います。皆さんこんにちは。話が続いてお疲れだと思うんですけれども、私から日本政府へのメッセージと題してありますが、ここまで報告がありました、COP20 の、状況を状況の、日本に対する害とか日本にとって意味すること、そして日本政府だけではなく日本の皆さんに対するメッセージということでお話ししたいと思います。まず日本が置かれた位置なんですけれどもの確認ですけれども、今京都議定書の第二約束機関というのが動いておりますが、日本はそこに参加しないということを決めて、関空合意の下でアメリカやカナダ、ロシア、ニュージーランドといった先進国と一緒に、自主的な取り組みで取り組んでいくという枠組みの中に日本はおります。そして、これまでの国際制度と国内の計画や削減目標との関係をざっくり見てみますと、おおよそ国際制度と関連して国内の枠組みが作られていると、気候変動枠組み条約に対しては地球温暖化防止行動計画というのが90年で、その時に、1人当たり CO2 排出量を、90年レベルにするという目標を、主に決めております。これは自主的な目標で達成できておりませんが、で第一約束期間、2012年末で終わりましたが、この時には京都議定書目標達成計画というものを作りまして、 6% 削減義務
へ向けて行動し、一応と言っちゃいけませんね、京都メカニズムや吸収源などを、利用しまして目標は達成したと。国内の削減は90年比でいうと 1.4% 増えているということでありますが、京都議定書の第一約束期間は遵守した。そして現在、京都議定書第二約束期間には参加していないということで、国内法では地球温暖化対策計画というのを作ることになっておりますが、まだ作られておりません。そして削減目標に関しては麻生政権の時に2020年マイナス 8%、里山政権の時にマイナス 25%、 そして安倍政権になって暫定目標としてプラス 3.1、 これいずれも90年比で示しておりますが、動いておりまして、もちろん政権交代や東日本大震災、原発事故ということがあって、激動の中で決定していないということで、現在検討中という状況なので、目下、国際的な動きに連動した国内の目標、そして計画は存在しないという状況になっています。そして、日本の姿勢というか、状況の変化なんですけど、京都議定書の時には最初は COP3 の議長国として、責任と自負を持って、この成功を、こぎつけたということでありますけれども、数値目標 6% に関しては様々な議論があり、なるべく楽に達成できるルールをということで交渉に取り組んできた経緯があります。そして、ブッシュ大統領が当時京都議定書からの離脱を発表して以来、日本は非常すべきじゃないじゃないかという議論がありまして、それでも国会決議等 の後押しがあって批准したんですけれども、どちらかというと消極的参加、そして、参加したものの京都議定書は不平等だというような、意見も主に産業界から出まして、どちらかというと、京都議定書には参加するんだけど、それによって国内の規制は回避したいというような声が大きくなってきます。そうした経緯も踏まえて、第二約束期間はすべての国が参加する枠組みが必要だと言いまして、いかなる状況でも第二約束期間では義務は持たないんだと言って、今に至って関空合意の下で動くということになってますが、結果、私が見る限り目標設定をしようというインセンティブが失われ、国内行動をしなくちゃいけないという今インセンティブも失われ、気候変動が問題だという意識自体が、緩みがあるのが現状ではないかと。で、この経緯を見ますと、国際枠組みに参加したしないという、選択はあるんですが、日本は法的拘束力や義務があるルールよりも自主的な仕組みを支持してきたと。そして高い削減目標かどうかということの水準に関してはかなり政治的な大きな論争になってきたということ。そして、日本の立場として非常に重視されるのが、アメリカの立場、アメリカと共にという前提があるということと、同時に、実際産業界が競争をする相手である中国と、どのように差がつけられるのかということに、強い懸念があると、こうしたスタンスが過去の経緯からざっくり見ることができると思います。では今回のリマ会議に向けた日本は交渉のポジションはどうだったのかということにつきまして、交渉における発言とか、それから、会議に向けて日本が出した、意見書ですね、サブミッションなどから簡単にかいつまんで紹介したいと思います。まず、すべての国に適用と、すべての国が参加するルールというのはずっと言ってきた通りであります。そして、国別目標案、3月までに出しましょうという、約束草案と政府は呼んでいますが、は緩和を中心にするべきだと。つまり排出削減に関しての目標は出すけれども、資金とか適用とかについてはここは扱わなくてはいいんじゃないかという立場です。そして山岸さんが少し紹介されていたサイクルについては、10年間のサイクルを支持すると、2030年の目標ということになります。2020年から30年という5年を支持する国に対してより長いサイクルを支持する、その方がより技術革新とか、より長い効果が見込めるものを織り込むことができるという立場です。そして2015年合意エレメンツと山岸さんが紹介したパリ合意の中身については、シンプルであるべきと、あんまりいろんなものを詰め込まない方がいいという立場でして、特に緩和、排出削減に関することが中心で、そこに適用もある程度は、多くの国が重要と思う適用は入ってもいいと。ただし資金や技術移転、キャパシティビルディングといわれる能力構築などは、既存のいろんな枠組みがあるので、それを利用するべきだということです。
そしてもう一つ注目されるのが主要経済国、まあ、これは先進国でだけでなく、まあ、新興国をも含むと考えていいと思いますが、主要経済国は総量削減目標をということを言っています。ただし目標は法的拘束力はないものでいいという立場で、あります。まあ、こんな立場で臨んだ日本ですが、リマでまあどうだったかと、たびたびこうした会議で日本政府は化石賞をもらったとかすごく批判されたというようなことで、まあ交渉の長い経緯の中で日本というのはすごくやっぱり叩かれる対象であったということなんですけど、今回の会議あんまり日本が飛び抜けて目立ったとか、飛び抜けて大きな問題があって批判されたということはあまりなかったなと、あまりこう注目される場面が少なかったなというふうには思います。またリマの決定が先ほど小西さんなどが報告したリマの決定が、じゃあ今回の日本に対して何か大きな影響があるかというと、まあ、いい意味でも悪い意味でもないという感じがあります。例えば、国別目標案、その約束草案に関して今後で紹介しますが、日本で今検討が始められてますけど、途中では5月31日までに出しなさいという、こう期限みたいなものが提案されたこともあった、案にはあったんですけど、それを落ちましたので、国内のその目標を検討する議論を早めるような何らかのこう何ですかね、国際合意からのプッシュというのは特にありません。また削減目標の水準に関しては、原発が動かなくってなかなか意欲的な目標は難しいと、まあ、政府は考えていると思うんですけど、なるべく高くと昨年出した一昨年出した、京都議定書の第一約束期間よりも弱い目標なんてありえないというふうに、まあ一昨年は批判されたんですけど、じゃあどの水準だったら日本としていいのかという、何かこうそうですね、目安になるような先進国全体の削減水準の目安になるようなものというのは特に書かれていないので、どの水準で、まあ、日本が目標を用意するのかということについては、まあ、その国に、まあかなりその判断に委ねられるということであります。また2020年までの目標も、まあ、決定しないしていない上に非常に緩いということなんですが、これを引き上げようというプロセスがもう一つで動いているわけですけど、じゃあどの程度という話もなんか具体的なことはなかったということで、まあ、国際制度、今回のリマの合意から日本に何かしなきゃとプレッシャーを与えられるような合意というのは、まあ、いろんなことが妥協されていった結果特にないなということで、まあ、日本政府も良かったかななんて言ったりしているのかもしれません。でもう一つですね、今回のリマで注目されたのは、石炭火力発電所発電ですね、の海外への融資に対する批判です。これは交渉とは直接関係ないんですけどと、まあ、政府の人はちょっと苦々しく言っておりましたが、どういうことかと言いますと、すでに過去にですね、コペンハーゲン会議の後2010年から2012年の3年間で早期の気候資金、ファーストスタートクライメットファイナンスというもので、先進国は途上国に資金を出しましょうというプレッジが宣誓がなされて、多くの先進国が資金を拠出したんです。しかしそのいろんなものをお金出したんだけど、それは ODA の名前のすり替えなのかどうか、なるべく透明性を高めようということがありまして、各国それぞれどんな分野でどういうことをやったのかというのを拠出の中身について情報提供したものがウェブサイトに出ているんです。で日本は真面目にですね、数百か900ぐらいの案件の全部のリストを載せていて、1年以上前にそれをウェブサイトに載せているんですが、今回のリマの会議の初日に、なぜかそのもうすでにもう1年前からオープンになっていたその情報の、日本が出した資金のリストの中に、石炭火力発電所をインドネシアに、まあ、建てるという案件が入っていたということが AP の海外の報道を通じて明るみになりまして、それがわーっと他のニュースにも国際的にもニュースになりまして、そして NGO なんかが気候変動対策の名元で石炭の技術を今更売るんですかというのが大きな問題になって、現地でもアクションが起こったりして、 NGO が直接日本政府の人に回って文句すいません抗議というか批判をしたりというようなことがありまして、政府はこう紙を配ってですね、いや温暖化対策になるんですという説明しなくちゃいけないというようなこともありまして、まあ、これが化石賞を受賞したということでありました。まあ、直接今回のリマの合意に関係はないといえばないんですけど、
気候資金ということでクライメートファイナンスということで一体どういう技術が途上国に出されるべきなのか、それはどういった形の資金であるべきなのかというのは実はもやっとあんまり議論がされていなくて、これはそのもう少し定義づけというかですね、それをもう少し明確化していこうというような交渉の方への議論へのフィードバックに今実際になっています。でお手元に挟み込んだ資料の中でベッシーというのが1と2とあるんですけど、今回ポロッと1つ2つリストに入ってたというのが批判の的になったわけですけど、そのリストに入っていない多数 の途上国への石炭火力発電所の事業というのは日本が融資している案件があります。で国際協力銀行は世界で融資額が最大の石炭火力発電所 の支援国だということでありまして、別紙1にありますけれども気候資金に入れるということがまかりならんというだけでなくて、石炭を発電を輸出し続けるということ自体が、同時に批判の的になっているということであります。で、高効率でも高効率で以前よりも効率がいいんですということを温暖化対策にしていますけれども、土田さんの話にあったようにもう出していい排出には限界があるというようなことが IPCC のレポートで明らかになっていること、またその高炭素排出のインフラの投資は早く変えなければ排出をロックインしてしまうんだということから、もはやなかった時よりいいんじゃないというような技術ではなくて、途上国が持続可能なエネルギーに向かって大きく転換するための支援が今求められているという状況に変わっている中では、この批判、日本が方針を変えなければ、またもっと強まっていくのではないかと思われます。でこれは参考に。でさて、日本のじゃあ約束草案の準備についてなんですけれども、昨年 の気候サミット、国連の気候サミットが終わった後、環境省と経済産業省との合同で約束草案を検討する場が作られて検討がされています。また、原発事故後ずっと、棚ざらしになっていたエネルギーミックスについての検討を長期エネルギー需給見通し小委員会というところで資源根庁が検討を今月から始めます。しかし、いつじゃあこうした議論を持って目標を出すのかということについてははっきり教えが明るみになっていません。6月の、このパリに向けての会議に間に合わされるのかどうか、他国からは、EU やアメリカがもう動きを取っているという中では日本に早くという批判とプレッシャーが高まっています。また削減水準についてもどの程度の水準の目標が出せるのかは不明ということになっています。で一番、私たちが懸念しているのは原子力再稼働の関係と、石炭の影響です。で原子力再稼働をすれば、CO2 削減は結構詰めるのではないかという議論にずっとなんか狭められていくのではないかと思うんですけど、非常にざっくりとした計算ですけれども、どこが再稼働するという議論には入りたくありませんので、仮に100万キロワットの原子力が10基ぐらい相当の1000万キロワットが稼働したらどうなるだろうかということなんですけど、それが稼働して今動いている石炭の火力の代替となったら年6000万トンぐらいの削減になり、2013年の排出の 4.3% 分が削減に向かうというようなオーダーです。しかし石炭を止めるとは思いませんから、おそらくそこで足止めを食らうのは再生可能エネルギーではないだろうかと。そうすると再エネもほとんど CO2 出しませんから、あまり変わらないのではないかということで言うと、あまり本質的な削減をこれから将来 80% に向かっていく削減を考える上で原発再稼働の寄与というのは大きいと見るか小さいと見るかですけども、あっても一時的、そしてそんな数十パーセントの削減目標を考えていく上では軽微ではないかと。でまた2050年 80% 削減ということを考えると、その時にはほとんど全ての原発が40年を超えていて、新しいものをどんどん建てない限り相当量の削減を原発に頼るということは、非現実的ということを考えると、原子力に頼らない方針を考えるということがむしろ理にかなっているのではないかと思うところです。そしてもう一つお手元に別紙2とありますが、石炭火力発電所がものすごく新設が
びっくりするぐらいの スピードで毎月毎月増えていまして、今35基以上、1500万キロワット以上ということで、リストを見ると全国にたくさんの石炭がこれからどんどん立っていくというのが見れます。でこれ立ちますと約1億トンぐらい二酸化炭素を固定して出してしまうということで、CO2 削減のために再稼働が、原発再稼働が必要だというなら、こっちで進めている石炭は一体何なんだというちぐはぐな状況であります。でこれを所要としてはいけないというような状況もあります。そしておそらく今回のエネルギーミックスで鍵を握るのは、再生可能エネルギー、省エネルギー、燃料転換をいかに一歩進められるかということだと思います。で最後に日本へのメッセージを3点言います。一つは、COP21 に向けて、全力で約束草案の準備をということです。早くというのは、遅れれば遅れるほどパリの合意への足を引っ張りますし、途上国に先進国を叩く口実を与えます。高くというのは、もう出せる割合が決まっているということであります。そして十分な説明、透明性を持って NGO も参加する形で、約束草案を作っていくということです。もう一つは途上国との対話で、全ての国が対象とするということで、途上国を乱暴に扱うのではなく、どうやって協力していくのかということを検討していくということが重要ですし、適用損失と被害に対しても難しいということで引けるのでなく、積極的な検討が必要です。で次にエネルギーミックスについてですけれども、原発再稼働の議論ということに矮小化させず、石炭火力、再生可能エネルギー、省エネルギー、燃料転換、熱量などの、エネルギーに関する、CO2 削減する手段についてさまざまに検討することが必要です。で最後に気候変動問題の扱いについてということですが、今環境省と経済産業省の合同で約束草案の検討しているということですが、その元となるモデルを回してエネルギーミックスをどうするのかというのは、資源エネルギー庁の方で単独で行うということで、そちらで数字が決まると勝手にこう降りてくるだけということで、環境の気候変動の議論が十分にこう関与できないようなプロセスに、これはもう20年前からそうなんですけれども、なっているということで、本来は統合的に議論する必要があるのではないかということを投げかけたいと。でその、イメージとして、もしかしたら今回のリマで一番注目された報道は、これは役所の中、ごめんなさい、会議場の中の政府のオフィスなんですけれども、いろんな国のオフィスの中がある中で、日本政府の部屋はすごく省庁に分かれて、全部個室に分かれているということで、縦割りでですね、隣 の役所と意見交換しないというか、なんか秘密裏に鍵を閉めちゃうなんて話もありまして、やはりこの気候変動問題というのは横断的な問題ですので、そもそもそういう役所のできるところでこう積み上げていくということではなくて、全体で議論するという、そのスタイルも変える必要があるのではと思います。とりわけ今年は適用計画というものを作っていく年でもありまして、どのような被害をどのように対していくのかというのは、本当に全省的に取り組むべき話ですので、そうしたことを最後に投げかけて終わりにしたいと思います。ありがとうございました。はい、それでは続きましてですね、質疑応答のセッションに移りたいと思います。これまで2015年のパリ合意に向けてですね、各国がどんな交渉日までしてきたのかですとかですね、日本政府がどんな振る舞いをしていて、今検討状況、国内どんな状況かというようなお話もありました。今後はですね、この後は皆様フロアからご質問ご意見いただきながらですね、双方向で進めていきたいと思います。時間がですね、このイベントはですね、午後4時30分に終了予定であります。その25分ごろまでですね、時間の許す限りをできるだけ多くの方にご発言いただきたいというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。それではよろしいでしょうか。はい、ではただいまよりですね、ご質問をお受けしたいと思います。ご質問があるという方は挙手いただければと思いますけど、いかがでしょうか。では前の列の方どうぞ。渡辺と言います。環境リレーションズ研究所という、NPO 法人の、スタッフをやっております。
森林保全のレッドプラスについてちょっとお聞きしたいんですけれども、これをCO2 削減量とリンケージさせるというストーリーなんですけど、森林保全の効果を CO2 削減量として把握する、科学的なもしくは技術的な方法論というのは確立されつつあるという理解でよろしいんでしょうか。要するに何をするとどのぐらい削減というのがリアリティのある方法論がすでに、あるという理解でいいのかということです。はい、はい、では、西川さん、お願いします。ご質問ありがとうございます。IPCC のガイドライン等ありまして、で具体的には技術的にはリモートセンシングとあと現地調査を組み合わせて実施するということになっておりまして、交渉の方ではレッドプラスというのはまだまだまだ交渉中な可能性は少しあるんですけれども、実態はかなり事業としては行われつつあるということで、ボランタリーなマーケットとかもありまして、でその基準等もありますので、そちらで進められているというのが現状になります。はい、ありがとうございます。自主的に進められているということ。では他にご質問いかがでしょうか。はい、では前どうぞ。はい、環境文明21の藤村と申します。2点ほど教えてください。1点はキャンとして日本の政府に具体的にどのような働きかけをしているのか、これからしようとなさっているのかというのが1点です。2点目として、IPCC に関わる日本の科学者の方から、やはり欧州の方の科学者の方の中には原発よりもやはり気候変動が非常に重要な課題だと、だから原発を使ってでもなんとか気候変動の方を収めたいという意見がかなりあるというふうな話を聞いたんですけれども、欧州の方の NPO の方々というのは一体その辺をどう考えているのかというのを教えてください。特にどなたへのご質問ということはありますか。あ、はい、ではご指名があったということで平田さんお願いします。ありがとうございます。キャンジャパンとしてとなりますと10団体でしたか、ありますの、11ごめんなさいありますので、全体で一緒にやるということは本当にミニマムなんですけれども、キャンジャパンとしては今2030年に 40% から 50% の削減をという目標を共通で作りましたので、そのもとには国際的な研究も踏まえてはいるんですけれども、各この参加団体のうちのいくつかの団体がエネルギーのシナリオを作っているので、こうしたら削減できるという手段を持って作られていますので、その手段の提案を含めてやっぱり約束草案の議論に深く関わっていくというのが一番今国際交渉を考えても一番重要なことですので、また近くはご案内できると思いますけど、その約束草案にフォーカスを当てた議論の場というのもまた合わせて作っていきたいというふうには思っています。個々にはもっといろんなことをやっていると思います。それからもう一点、原発に関してなんですけれども、もちろん研究者やいろんな立場の方いると思いますが、CAN インターナショナルに参加する950ぐらいの団体を含めて、CAN のチャーターという憲章というものがあるんですけど、何ですか、規約みたいな定款みたいなもので、そこにはっきり原子力に対しては反対する立場を取っていまして、ここは明確にCANとして温暖化対策の手段として原子力を支持しないというか反対するということは明確にしていますので、ここはヨーロッパの団体も含めて一緒だと理解しています。で今回パリでCOPが開かれるということもありまして、フランスですので、原子力がどういった形でこの先入ってくるかわからないと、いうことも一応ありますので、CANとしてその原子力に反対するというポジションをもう少し明示的に出そうという議論も今しているところです。はい、ありがとうございます。今ご紹介がありましたですね、2030年に向けた日本の気候目標への提言ということで、皆さんお一人お一人に、ペーパーをお配りしておりますので、ぜひご覧いただければというふうに思います。はい、では他にご質問いかがでしょうか。はい、では一番奥の方、まず最初。
志賀祐樹と申します。今日は貴重なお話どうもありがとうございました。どなたにっていう質問なのかというのはちょっとよくわからないんですけど、山岸さんのプレゼンの中でもあったと思うんですが、一つ、今国際交渉の中で議論になっているのがその長期目標をどうするのかということで、例えばその、1.5 度にするのか2度にするのかというような、話もあるというようなことだったと思うんですけど、個人的にはこの数値っていうのが一番ファンダメンタルっていうか、この目標をどうするのかっていうことが定まった上で、じゃあどういう方法論があるのかっていう話になるのが、一応数字としては一番綺麗な形なのかなっていうふうに思うんですけど、とはいってもそれが決まるまで何も行動しないというわけにもいかないと思うので、その中にもいろんな難しさっていうのがあるというのも痛感したところなんですが、今皆さんの中でこの 1.5 度とか2度とか議論があるとは思うんですけど、皆さんのご意見としてどれぐらいが一番適当なのかっていうところをちょっとお聞かせいただけると参考になりますのでよろしくお願いします。はい、ではまず山岸さんからコメントいただきたいと思います。山岸さんお願いします。はい、おっしゃられたようにですね、理想的には例えば世界的な平均気温の上昇を2度未満に抑えますという目標があって、でそのためには世界的な排出量はこれくらいまで削減しましょうというふうに落としていければ、理論的にはすっきりするんですが、実はここには鶏が先か卵が先かみたいな議論がありまして、どういうことかって言いますと、例えばその2度の目標を前提としたときに必要になってくる削減量があると。じゃあその削減量をその国々で分担したときにはどういうその原則によって分担しなければいけないのかっていう議論が当然次に出てきてしまいます。でそうなるとその原則を先に決めない状態で例えば2度未満とかって合意しちゃうと、例えば大きな途上国なんかはいやそれをもって我々中国インドとかに負担を押し付けようとするんじゃないかというような意見が出てくるんですね。ですからもし2度とかっていうような長期目標を合意をするんであれば、同時にもうちょっとはっきりとした平等性公平性に関する議論も決着しなければ、じゃなければ合意はできないというような議論もあります。あるいはそれに伴って持続可能な開発というのも大事な長期目標だという意見、その他の長期目標というと我々の議論の中ではそういう2度だとか 1.5 度だとか排出削減目標というのが一般的には出てきますが、それ以外の長期目標のタイプを上げてくる国々もたくさんいるんですね。持続可能な開発の達成こそが途上国にとっては一番大事な長期目標なんだから、それを一番最初に決めるべきだとかいう意見が出てきたりとか、あるいはもっと極端な議論で言えば、例えばボリビアみたいに母なる地球を大切にするというような目標を書き込むべきだというような意見を言うところもあったりします。ですからそこは辺が難しいので長期目標がなかなか決められないという現状が過去の議論の経緯から見てもありました。でこれが一つ目です。で二つ目、じゃあ我々の中でそのどういうふうにその長期目標を考えるべきかということなんですが、少なくともキャン全体としてインターナショナル全体としては 1.5 度未満というのが基本的なラインになっています。でそれをベースにして2050年までに化石燃料からの排出はすべてフェーズアウトするべき、なくすべきだと。その代わり2050年まで同時に、自然エネルギーを 100% にしていくべきだというのがキャン全体として掲げているビジョンです。でただしこの内実に関して言いますと、いろいろな議論があって、例えばインドのような途上国を見たときに、これからもまだしばらくは石炭が使い続けられるだろうということが途上国の NGO であればですね、見えているわけですね、国内状況の中で。その中でやっぱりそれを額面通りにグローバルなビジョンとしてキャンが掲げているビジョンを額面通りに受け入れられるかどうかっていうところは難しい。国内で本当にそれをギリギリ押していけるかどうかっていうのはかなり難しいところです。でこんな感じでNGO の中でも国の立場によって、国の置かれている状況によって多少この辺については大きな議論の差異があるところでもあります。ただ一応表面上というか全員に対して合意ができているポジションとしては、先ほど申し上げたようなポジションになっています。
はい、ありがとうございます。他の答えいかがでしょうか。大丈夫ですか。補足等々ですかね。はい、では他のご質問をお受けしたいと思います。結構何人かの方を、挙手いただいてますので、できるだけコンパクトにまとめてご発言いただければと思います。じゃあ真ん中の方どうぞ。はい、私茨城県地球温暖化防止活動推進をしております上野と申しますけども、まずですね、この温暖化っていうのは単なる温暖化だけじゃなくて、やっぱ経済とのですね、絡みがあると思うんですよね。だから経済なくして、まあ経済を しなければですね、温暖化は大変有効、楽だと思うんですが、まあそういうわけにいかないので、ここまでですね経済が発展してしまうと、なかなかこれをですね停滞させて温暖化を優先っていうわけにはいかないと思いますけども、この経済と、温暖化の関係っていうのは、まあどんなふうなですねことで、今言ってるのか。だから結局まあ、その日本政府のですね、動きというのがこうなんかよく私たちにするとなんかぬるくてですね、もうかったるい気がするんですね。だからそれをもう少しですね、国としてもっと明確に、こんな風にするんだっていうことをですね、こうアピールしていただきたいなと。でまあそれもですね、先ほどCOP20 ですか、それの中でなんか日本の立場的なことがですね、あまりこう評価、まあ表現というか評価されてないというか、まあ、そんな風な雰囲気もちょっと私なりに掴めたんですけども、まあ、そういうところがちょっとねぬるいなと思うんですけども、まあそういうふうなことを含めてもう少しその温暖化というのは必要だということであれば、もっとですね PR していってもいいんじゃないかなと思うんですけども、キャンさんの方の考え方っていうのはどんなふうなことなのか思って、ちょっと触りだけで結構です。ちょっと お願い していただきたいというふうに思ってます。はい、ありがとうございます。特にどのスピーカーに対してということは ご希望ありますか。あ、はい、どうしましょう。じゃあ、小西さんいいですか。経済と気候変動の対策の関係と、はい、あと日本政府ぬるいんじゃないかと。はい、この温暖化が経済活動によって引き起こされているというのはもう IPCC も言っておりまして、でももう一つ大きな原因というのが人口増加、それが温暖化に対する寄与というのも排出量の増加に大きいと書かれております。ですのでやはり温暖化が経済活動によってよるもの起こるものである以上、その対策というのも経済的な手法を取るべきだっていうのは、それはもう共通した認識になっています。でそれの最たるルールを決めたのが京都議定書だったわけですね。ですので、まあ、排出量取引制度、あれはもう国全体の排出量をキャップをかけてそれを取引してもいいというものですので、その経済的手法を使ってまさに温暖化対策をこの止めて行くために経済を使う、そういった仕組みを作るものだったんですけれども、ただそこにはどうしても避けて通れないのが国際交渉なんですね。結局国ごとに厳格な目標があって、初めてその取引される1トンに貨幣的価値がつきますので、経済によって解決するというのはそこを厳格化しない限り通用しないんですね。ということは究極この今私たちが説明した目標案を決めるのにどうなってるみたいな、そういったプロセスばかりお話ししたんですけれども、その中で非常に前提となっているのが、国に法的拘束力のあるなるべく厳格な目標を持ってもらえば持ってもらうほど、この経済的な対策の仕組みというものが動き出すことができるんですね。ですのでそこにかなり肝がありまして、ですので次の目標においてもやはりそこに向かってのルール作りということで今国際交渉が行われているんですね。でもう日本政府も含めてですね、それぞれの政府、それぞれの国の NGO は一生懸命内部で自国の政府にもっと対策を強化するべきだということは言ってるんですけれども、やはりどうしてもこの国連の国際交渉の中に委ねるしかないんですね。国同士で決めなければ結局は合意がなされないので、ですのでその現実的な落としどころというものをいかに現実的に
落とし込んでいけるかっていうところに一番の難しさがありまして、私たちもそこに日々どうやれば一番動くんだろうかっていうことを考えている状態ですので、また皆様からの知恵とかいろいろ借りられればと思っております。はい、はい、ありがとうございます。はい、では他にいかがでしょうか。じゃあそちらの方どうぞ。はい、製造業に勤めています新井と申します。今日はありがとうございます。2つ質問させていただきます。排出削減の数量についてまずあれ、これ確認なんですけども、日本が今提案しようとしている二国間クレジットっていうのはもう次の段階で認められる方向にあるのかないのか、あと CCS ですね、二酸化炭素の固定の技術っていうのは認められる方向にあるのか、これはなぜ聞くかと言いますと、欧州でやっています、石炭火力については CCS が認めないっていう、 こう流れがあるというふうに聞いたことがありますので、今回それはどうなっているのかと、もう一つは先ほどレッドプラスでもありましたけど、森林源吸収についてはこれまで通り、認められる方向で間違いないのかって、まあ、そういう中身が、あります。2つ目はですね、せっかく国際会議に行かれたということですので、中国の実際の感触ですね、中国が本気にこれをやろうとしているのかっていうところは、今回トピックだと思いますので、これが本当に中国が参加してくれると私はいいなと思ってるんですけども、その本気度みたいなのをどのようにお感じになったか。ただ中国って言ったらトップダウンの国ですので、上が決めれば動いていくっていう可能性があるかと思うんです。で、一方もう一つアメリカの方ですけども、アメリカは今回積極的でっていうお話を伺いましたけれども、アメリカはどちらかというと議会が強いわけですので、議会をちゃんと通過批准してくれるかと、いうことが、あるかと思いますけど、その辺の感触で個人的な感想でも その辺は結構ですけれども、その辺どのぐらいのような、予想が立っているのかというのを教えていただけたらと思います。特にどなた宛てということはないですかね。はい、あとすみません、次の段階で認められるかというご質問だったんですけど、次の段階というのは2020年以降という意味合いでしょうか。そうですね、はい、では、こちらそうですね、山岸さんいかがでしょうか。二国間クレジットと CCS と森林吸収が2020年以降の新しい枠組みでどうなっていきそうかということでお願いします。すみません、ご質問ありがとうございました。JCM の位置づけについては今のところノーという結果は出ていないですし、今までに出てきている決定だけを受ければJCM を使うことがダメっていうルールにはなりません。ただここはまだグレー、まあ、端的に言えばグレーゾーンです。というのはそのマーケットメカニズムに関する決定は最終決着がついておりませんでして、で最終的に例えばですね、国連の下で認められたマーケットメカニズムしか使っちゃダメですよという決定が出ないという保証は今のところなくて、そういう主張をしている国は例えばブラジルであるとか途上国とか割と鍵になる国々の中にもいるので、 JCM が最終的な土壇場で結構厳しい立場に追いやられると、まあ、完全に日本国内でやってた日本が勝手にやることを禁じるということは基本的には無理ですけれども、例えばその国際的に認められないその目標の中で認識されないとかですね、まあ、そういうところに追いやられる可能性がゼロになったわけではないというのが一つあります。で、 CCS に関してもやはり、個別の技術なので、それを国際レベルでこの技術は使ってはダメですというような決定が出るという可能性はないです。ただしこれから議論があり得るとするとですね、例えばですね、グリーン気候基金というものが今ありますけれども、それの支援先としてCCS みたいなものが優先されるのか、それとも優先されないのか、それともそもそもリストから外されるのか、まあ、その辺に関してはまだ議論が多分残っていますので、ちょっと微妙かもしれません。というのは CCS はどう考えても化石燃料に関連する技術ではあるので、化石燃料に関する技術に対しては優先的に資金をつけない
というような決定が出れば、自動的に出なくなってしまう可能性もありますので、まあ、そういう特に途上国支援の文脈でその CCS の扱いが前後するというのは今後の議論の可能性としてはまだ残っています。それから中国アメリカの部分は他の人に振ろうとしてるんだよね。答えた方がいい。はい、はい、じゃあいいや、はい、あと森林吸収は次の枠組みでどうなりそうかということで、森林吸収源はですね、次の枠組みでは入ってくるんじゃないかというふうに思っているところです。プレゼンの中でも少しご紹介いたしました通り、やはりその森林からの排出というところがその非常に大きくて、その吸収の役割というのは非常に大きいというふうに感じられているところです。他方でその京都議定書は先進国が削減義務を負ったということで、非常に厳格なルールなんですけれども、次の枠組みというのは全ての国が参加した枠組みということになりまして、途上国もということになってきたときに、具体的にどういう形でするかというところはもしかすると議論になるのかもしれないですけれども、対象としては含まれるんじゃないかというふうに感じているところです。はい、ありがとうございます。中国アメリカのことで何か補足ある方いらっしゃいますか。大丈夫ですか。じゃとまず中国に関してはですね、本気度が中国の交渉官の交渉スタンスはずっと同じ人が交渉しているので、なかなか違いを見るのは難しいところはあるんですけども、交渉スタンスとしては割と本気度は見られる交渉ではあったというふうに言います。ただ、じゃあ特段にじゃあその今回、事前に目標が発表されたことによって中国の交渉官の交渉スタンスが和らいだかというとそういうことはなくて、相変わらずハードネグオシエーターぶりを存分に発揮しておりました。でこれはでも中国 の私なりの解釈でいうと作戦だと思ってまして、例えばその中国の目標が発表される前の時の状況を見てみますと、これに国連気候サミットの場でとかのそういういわゆる本ちゃんの交渉ではない、公式な交渉ではない場ではかなりポジティブなメッセージを記者会見等々を通じて発表するんですね。それに対して本なんていうかこのかっちりした UNFCCC の交渉の場ではハードネゴシエートをずっと続けると、要するに、コペンハーゲンの後に中国はかなり叩かれた、そのイメージ的に叩かれた部分もあって、その反省がきっとあるんだというふうに邪推しますが、一方では交渉ではハードネゴシエーターぶりをずっと変えずに交渉しつつ、他方ではメディアに向けてきちっとそのポジティブにまだ変わる余地がありますよということをある程度のニュアンスを出していくことによって、イメージとその実質的な交渉の内実を両方取っていくというような作戦が取られているんじゃないかというのが、邪推です。でアメリカに関して言いますと、おっしゃる通り、その一つみんながあんまり表立っては語らないけれども、一つ大きな懸念として持っているのは、2015年12月に合意ができたとしてもそれがアメリカの議会で批准されないんじゃないのかということです。でその点に関してはみんなが密かになんとなく語りはしないけれども対策を打とうとしていまして、というのは今回合意される合意がアメリカの国内法を見ると実は2つのパターンがあるんですね。アメリカの国内法の中でトリーティーというふうに訳されてしまうと上院での可決が必準が必要です。ただしアメリカの国内法でエグゼクティブアグリーメント、これは別に名前は何でもいいんですけども、エグゼクティブアグリーメントというふうに解釈、法的な解釈がされると大統領の権限のみでサインができるんですね。なのでそういった方向、そういったふうにエグゼクティブアグリーメントとして解釈ができるような合意内容にしてはどうかというような考え方を持っている人たちは実は結構いまして、そういうラインを狙おうとしているのが明らかに、アメリカ政権ももちろん、アメリカの交渉官たちは明らかにそのラインでに沿うような形で合意の内容を作ろうとしていますし、他の国でもそれを見越している人たちはたくさんいますね。そういったポイントはあるかと思います。はい、ありがとうございます。では続きの、ご質問をお受けしたいと思います。いかがでしょうか。はい、じゃあどうぞ。はい、ありがとうございます。国際基督教大学の毛利と申します。WWF のお二人に一つずつ質問させていただきたいんですが、小西さんにご解説いただいた主な対立点 テーブルで3つ その論点について、目標案については IRAC が
途上国の方についたから途上緩和じゃなくて適用の要素が入ったっていうのはよく分かりましたし、再開については逆にブラジル、メキシコが先進国の方についたので全ての国っていうのがまとまったというのも分かったんですが、その3番目ですね、事前協議についてはアイラックと小島諸国が先進国側についたのにもかかわらず、受け入れられなかった、その何ですかね、交渉力学がこの図からちょっとよく分からなかったので、それを、まあ、中国なのかなと思うんですけども教えていただきたいというのが一つです。で、山岸さんにの説明していただいたサイクル論ですね。サイクル論、まあ、5年10年5年プラス5年というのはよく分かったんですけども、国連の交渉で今、別というか関連の交渉でポスト2015年、これ2016年から始まりますけども、そこでも同じような議論がされていて、まあ、10年から今度、まあ、MDG 以降15年になってますけど、それとのサイクル論についての関連というのはクレメチ等交渉ではどの程度あるのかないのか、そのあたりを教えていただければと思います。はい、じゃあ順番に小西さんからお願いします。はい、非常にいい点をありがとうございます。実はですね、これバーターなんです。ですので国連交渉は多数決ではないのでコンセンサスでいかなければならない、まあ、原則的には一国でも反対すればなかなかコンセンサスが得られなくなるんですね。でそれでここのこのですので私がなんとなくこの国の立場というものをここに表しているのは、必ずしもそのここが多数決でこの途上国これが多かったからこっちになったと、そういう意味ではないんです。ですのでここ事前協議が落ちてしまった理由としては、この結局この全ての国とのバーターだったんですね。ですので先進国は全ての国がということで始まる文書にとてもこだわったんですね。ですので事前協議も先進国と途上国の区別なく全ての国を対象とした事前協議ということをこだわったんです。それに対してこの特に LMDC と言われる同志国グループは事前協議は自分たち新興国にかかるのをとても嫌がったんですね。自分たち途上国は出すだけで、まあ、偉いんだから、それに対して国際的な検証などを受ける必要はどこにもないっていうのが、特にこの先進国の責任を追及する LMDC の強い立場だったんです。ですのでそれに対して例えばアイラックとかそういった先進的な国は途上国も含めて事前協議をするべきだっていうことは言っていたんですね。ただ彼らも先進国途上国という区別はあったんです。ですのでどうしても先進国途上国という区別を受け入れられなかった先進国は、じゃあ分かった事前協議を落としても、それでも先進国途上国分けた事前協議になるよりは、じゃあ全ての国を対象として事前協議を落としてしまう方を選んだんだと思うんです。で実はこれはですね、最終日の延長した日の朝に出てきた最終案にまだ残っていたのに、最後その場ですぐ潜ってしまったんです。ですので私たち NGO も表に出てきた議論は傍聴できるんですけれども、裏で話し合われた議論というのは実はどうなったかというのはよくわからないんですね。ですのであくまでもこれは私たちっていうか、まあ、推測なんですけれども、おそらくそういう形なんだと思うんです。それでその日の夜に果たしてもこれで合意がなされるのかなっていうような懸念がある中、出てきたもの総会で出てきたら、今度はフロアから誰も反対しないでポンと決まっちゃったのがこの落ちた案だったんです。ですのでおそらく裏で事前協議、まあ、最終的には3月に出てくれば国際的に実際のフォーマルな場でなくても協議はできちゃうので比較はできてしまう。しかもその統合報告書で総計した内容というのは見られますので、それでいいのかなと。でアメリカとかも実は公平的な事前協議には反対だったんですね。ですのでこのアメリカにとってはこの事前協議のプロセスというのはあくまでもクラリフィケーションプロセス、つまり目標がどういう目標か、まあ、オフセットどれぐらいか、森林救出源どれぐらいかみたいな、そういった明確化にするプロセスであって、そこで他国からの干渉を受けて目標を引き上げるようなプロセスではないというような意見もありましたので、それでじゃあどっちにしてもフォーマルでなくても、それでなくても支障はないという判断も働いたんじゃないかなと思います。それで結局こういうふうに落ち着いてしまったということになってるんじゃないかなと思います。他の方でもし違う分析があれば
いいみたいです。はい、では次のご質問ですね。サイクルの、プロセスについて関係をお願いします。ご質問はいわゆる SDGs とポスト MDGs との連関があるのかということだと思うんですが、他の皆様方のためにも申し上げますと、いわゆるその、開発の分野とかを全部ひっくるめた国連全体の議論の中で、ミレニアム開発目標というのがありまして、でそれが期限が切れるのに新しい目標が議論されています。でそれはいわゆる気候変動だけに限った話ではなくて、例えばその、幼児死亡率の改善であるとか貧困の改善であるとかといったようなもっと大きな枠組みでの議論がずっとされてきているんですね。でそれとご質問の内容は、それとこの気候変動のサイクルの議論がちゃんと連関しているのかという話だったと思うんですが、端的にお答えすれば、少なくとも気候変動の側では驚くほど気にされていないというか、連関が意識されていないというふうに言えると思います。で少なくとも国連の気候変動の交渉の中で SDGs とか MDGs の議論を聞くことはほとんどないので、っていうとちょっとそれの関連の方に怒られるかもしれませんが、まあいろいろ思い返してみてもなかなかな思い当たらないので、少なくとも気候変動の側はあまり意識をしていないと言っても過言ではないと思います。少なくただいわゆるニューヨークにいらっしゃるその UN コミュニティ、バンキムンさんをはじめ国連の関係者の人たちは何とかしてその流れを取り込もうとはしておられると思います。ですから SDGs、MDGs、ポスト MDGs 側から気候変動を何とかちゃんと取り込んでいこうという動きは見られますが、気候変動の側は割とそこをぶち切って、なんか俺たちは自分の国だみたいな感じで、ある種の縦割り主義的な議論が展開されているというのが私の印象ですね。キャンはポスト MDGs に関して何かペーパーを出して提言をされてたと思うんですけれども、はい、そうですね、一応キャンの中でもキャンとしてのはその参加をしていますし、SDGs の場でも議論の場でも発言をしていると思いますね。はい、NGO としてはどちらも重要だということですけど、なかなか公式の交渉の場ではということですね。はい、では他のご質問をお受けしたいと思いますけれども、そろそろお時間がやってまいりましたのでですね、一通りご質問いただいてから最後にまとめてお答えするという形にしたいと思います。恐れ入りますが、ご質問シンプルにしていただければというふうに思います。では挙手いただければと思います。いかがでしょうか。3、4人の方ですね。じゃあすいません、お一人質問一つでお願いします。後ろの方からお願いします。東京小平から来ました渡辺と申します。今日の報告楽しみに来たんですが、やはり中身が難しくて資料もいっぱいあって私にはよく分かんなかったです。本当に申し訳ないです。ところでですね、そういう難しい議論は、まあ、結構なんですが、私庶民的な立場からね、日本の社会の現状とこのCOPなり気候変動に対する関心の程度からするとですね、一般庶民はあまり前向きの関心を持ってないんじゃないかというふうに思います。で実際には今日本の社会は、いわゆる異常気象でだいぶ被害がほぼに出てますよね。でそういう問題に対しては一般庶民はかなり非常に強い関心を持ってると思うんですね。でこのCOPの問題はやはりいかに多くの庶民がね前向きの関心を持つのかどうかということに大きな問題があると思うんですよ。それでそういう点で一般庶民にもっと切実な問題なんだよということを知らせていくのにどういうその見通しを持ってるのかですね、方法を持ってるのか、そういうことをお聞きしたいと思います。以上です。はい、ありがとうございます。では次にそちらの方、挙手されていた方、ご質問お願いします。
端的に質問いたします。環境文明21の加藤と申します。今環境系の NGO さんのいろんな、まあ、ご意見を伺ったんですが、リマでもこれから先のパリでもいいんですが、産業系の NGO って言いますかね、私がかつて経験したのでは、例えば石油石炭業界だとか、そういうのが猛烈なロビー活動とをやってですね、いろんな、まあ、合意形成などに大きな影響を与えてたんですけれども、例えばリマではやっぱりそういう産業系の、例えば温暖化なんて起こってないよとかですね、温暖化が起こったってどうってことないじゃないかみたいな、そういう猛烈な意見なども結構出てたんでしょうか。それとももう鳴りを潜めていてですね、どちらかというと今環境系の NGO の皆さん方が お話になったようなことがドミナントな意見になっていたのかどうかっていう点ですね。それに関連して、例えば日本は経団連は今回ミッションみたいなミッションといいますか、デリゲーション出したんでしょうか。日本の産業界はですね、何か皆さん方との似たようなそういうミッションを出したのか、その辺をちょっとお聞かせいただければと思います。はい、ありがとうございます。ビジネスの需要についてということで、じゃあご質問お近くの方で拒否されていた方、はい、どうぞ。はい、いいでしょうか。はい、どうぞどうぞ。では、はい、リマ会議で合意されたことで、各国が目標を5月末ですかまでに提出するということですが、その全体を考え、結果が現れた、提出された後で、その全体を見て、結果が2度 C 上昇以内にとどまる可能性は非常に低いと思われるんですね。で、削減をもっと進めなければならないということがすぐ分かると思います。その際にどういう事前協議をするかということが先ほどからのご報告で分かりましたけれども、事前協議を拒否している新興国などがあるということも知りました。それで、元に戻って、気候変動枠組み条約が結ばれたときに、そこで共通だが責任ある際、という際ある責任ですか、そういう共通ということと際ということが責任に関して合意されたと思います。この際ある責任というのは、分かりやすく言えば先進国の方が途上国よりもより大きい責任を持つという、意味だろうと思います。その点では大体当事国の間で合意されているんじゃないかと思うんです。で、今回の、今年の5月6月以降の議論の中で、削減目標2度以内に抑えることが難しい、削減がまだ足りないということが分かった段階で、これをどうするか、その点に関して、途上国の間、途上国も削減目標を提出したにもかかわらずまだ足りない分に関して、より大きい責任を持つ先進国が、その足りない部分を どのようにするかを決定する責任があるように思います。気候変動枠組み条約の精神からすれば、当然そうなるんじゃないかと思うんです。これに関して、先進国、特に熱心であるヨーロッパ諸国の中のどこの国か、あるいは EU として、何かその辺の提案などは、あるいは議論はあったのかどうか、それから CAN などのような、NGO、 ヨーロッパの NGO の中で、そういうことに関する積極的な
提案や意見はなかったのかどうか、はい、そこを知りたいと思います。はい、ありがとうございます。二度目標達成のために足りない部分をどうするかということですね。では最後の方ご質問でしょうか。はい、貴重なお話を大変ありがとうございました。今のご質問と少し被ってくるかもしれませんが、私日報ビジネスの河合と申します。今年の3月頃に2030年の目標案を提出ということなんですけれども、その後非公式に国際比較検証をするということなんですが、この比較検証の基準と申しますか、何なら妥当なのかだとか、仮に妥当でないと判断されたような国があったような場合ですね、目標案を見直すというようなそういう強制力のようなものですね、そういう力が働くことがあるのかどうか、このあたりについてお聞きしたいと思います。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。それでは、よろしいでしょうか。はい、もう一人、そうですか。じゃあどうぞ。はい、すいません。はい、気づかなくてすいません。はい、ありがとうございます。ちょっとたくさんあったので全部やめようかなと思ったんですけど、じゃあ1点だけ、これは、小西さんですね。前回 のワルシャワの時にの論点としてですね、特にライクマインデッドの、国々が、資金援助の、1000億ドルまでの中間目標と、自分たちの削減目標を交渉に論点としてしてたと思うんですけども、今回はほとんどそういう話がなかったのが私はちょっと意外だったんですが、そのあたり、もしかしたらグリーンクライメットファンドとのかも関係しているのかもしれないですけども、話題が出なかった理由、何かもしよかったら聞かせていただきたいなと思います。ありがとうございます。はい、ではありがとうございました。合計5つご質問いただきました。ではですね、1つは、一般市民がいかに、この問題に関心を持つようになるのかということと、2つ目は、リマ会議での化石燃料NGO、産業 NGO のロビーの、様子ということで、あともう一つ、すいません、二度目標の達成のために不足している、ところ、先進国、特に EU のような国がどう責任を持つのかと、あと、目標案の見直しと、あと LMDC と、お金、GCF などとの関係で、今回どういう様子だったのかということで、じゃあ順番にですね、土田さんから平田さんに向かってですね、まとめコメント、一言いただきながら、お答えいただきたいと思います。じゃあ、土田さん、じゃあ一般市民が関心を持つようにするための見通しについてどうでしょう。はい、ご質問ありがとうございます。ですね、おっしゃる通り一般市民の方々の参加はもうこれは欠かせません。もうそれ本当に思っていることです。で、皆さんすごく努力していらっしゃる方の事例も私どもの耳にもすごく入ってくるし、こんなことやってますよとかいうような共有なんかも、皆さんでなされているし、我々も当然そういったことを促進していこうというふうに思って活動を重ねている毎日です。で、キャンジャパンとしてもですね、去年の9月とかにも今日お配りしている目標 の説明するようなシンポジウムというか報告会なんかも、開催させていただいてます。ただやっぱりそういうものっていうのはなかなかおっしゃる通り浸透させるのは難しいなと、やってる我々も実感多分皆さんもしてるところです。なので、本当にこういった今日のような機会を、たくさんこれからもできるだけですね、しかも東京に限らず、全国で、やっていければというようなことは今キャンジャパンの中でも話検討しなきゃねということで動き始めているところです。なので、ウェブサイト、フェイスブック等々でまた皆様にご案内できる日が、近くご案内できる日が来るかなということを我々自身も期待しつつ、そうやろうと思いつつ努力しておりますので、また皆様からもこういったことをやってよというようなリクエストなんかも、もしいただければ本当に我々も助かるというか、ありがたいというか、我々も盛り上げていきたいなと思っておりますので、どうぞ今後ともよろしくお願いいたします。ありがとうございます。はい、では次小西さんには最後の LMDC の質問お願いします。はい、エクイって答えたかったんだけど、じゃあそっちも合わせていいですか。いやいや、いいですいいです。はい、LMDC の資金援助の方なんですけれども、これ
この1000億ドルの話っていうのは2020年に向けてだんだん積み上げていこうと、行きなさいと、で先進国はこれこれでいついつまでには何億ドルみたいなことを確かに言ってたんですよね。で今回はですね、目標の案のところに議論がこうすごく集中してしまったので、そこがちょっと霞んでしまって、今日私たちも本当でしたらいつもでしたら資金 のきちっと立てて ご説明するんだけど、それを省いてしまったので、そう聞こえてしまったと思うんですけど、実は目標案に議論が代替されちゃったんですね。ですので目標案のところでいわば緩和だけにしろっていう先進国に対して、途上国特に LMDC は資金とかの約束も入れろと、つまり先進国が2020年に向かってこれこれの目標をこう約束して、でビヨンド2020年もこれこれの約束をしろみたいな、それをシャルで書けみたいなことはね強く言っていたんです。ただ結局その議論というのは、その適用も含め資金も含め目標案に入れるか入れないか、つまりそのポリティカルに資金を援助というものを上げるか上げないかというところに凝縮されまして、それで議論の中身としては割と薄まったんですね。でただですね、この資金の問題というのは先進国側にとって2020年以降の約束を今の政治体制どの国もできないんですね。ですので実際には現実的なものではないということで、先進国側は非常にそのことに対しては否定的だったんです。ですのでさっき3つこう対立点をお示ししたんですけど、そこの資金というのも1つ先進国がどうしても飲めないところだったんです。だからそれは落ちてるんですね。ただ弱い言葉でやることを奨励する、でこれも実は最下の議論に入っていまして、で2020年以降の資金というのは先進国からだけ出すものではないというのが先進国の立場で、他にももう力をつけてきている国は出すと、つまり最下の言葉で全ての国でIn a position to do so、 つまりできる国は出しなさいみたいな言葉を入れたかったんですけど、それ LMDC とっても反対だったんです。ですからそこら辺の議論も相まって、それでいろいろ落ちたと、そういった感じになっていると思います。はい、では山岸さんお願いします。残ってるご質問でお話ししたいことを。はい、結構難しいなと思うので、適当なことを言ってお答えになってればいいかなぐらい方式でいきたいと思います。今年1年はすごく本当に大事な年になると思っています。でその割には国内が盛り上がっていないっていうのは歴然たる事実でして、それをじゃあ NGO としてもっと頑張って本当は盛り上げていかなければいけないんだけれども、それが本当にうまくできるのか、例えば2015年12月が地球にとって、人類にとって分かれ目になるかもしれない月だっていうことを知っている人たちが、果たしてこの部屋の外を一歩出た時にどれぐらいの方がいらっしゃるかっていうのは本当に微妙なところだと思うんですね。でも私たちの気持ちとしてはそれぐらい大事なタイミングであるということは確かだと思っています。でそれが伝えるにはどうしたらいいのかっていうのはすごく難しい問題でして、そこが一つ課題としてあるのは確かです。で差は去りながら、その2015年12月に作られることで世界が完全に決まってしまうわけではなく、おそらくその作られるものを全部足し合わせても先ほど来からなしになるように、2度に確証することができない、2度未満に温暖化を抑えるということを確実にすることはおそらくできないと思う。でだからこそ先ほど私がプレゼンの中で何回か強調した、これからそのどうやってその単に2015年12月にできた出来上がったもので評価されるだけじゃなくて、その後10年20年っていう形で国際制度が続いた時に削減に近づいていけるのかどうか、そういう可能性を持った仕組みを作れるのかどうかっていうのが今年の12月にとってはすごく大事だから、さっき言ったサイクルとかそういう議論が出てくるんですね。でよく英語ではデュラブルというような言葉が使われますけど、要するに耐久性っていう日本語で言うとちょっと味気ない言葉になりますけども、そういうふうに長い期間耐えうる、そして改善をしていける望みを持った仕組みをこの12月に作っていけるのかどうか、でその中でじゃあ日本が積極的な役割を果たせるのかどうかの瀬戸際に今あると。やっぱりその
積極的な役割を果たすためには俺たちもやるぞって言わなかったら積極的な役割なんか果たせっこないんですね。だからその俺たちもやるぞということを一番端的に表すのが削減目標であり、それを通じてどれだけ世界に貢献できるかということなんです。世界第5位 の排出大国がそれを言わなかったらやっぱりそれはあ貢献しないんだなこの国だって思われてもしょうがない。いろいろ難しいことは言いますけども、まあ、基本的に言えば単純に言えばそういうことなんですね。ですからそれをどうやってこの1年間の中で盛り上げてやっていけるかっていうのが私たちにとってすごく大きな課題だなと思っていまして、ぜひ皆さんもですね、今日聞いた話は難しくてもし分からなかったとすれば、それがそういうふうに今年の12月が大事ですと、そのためには日本も頑張らなきゃいけませんというメッセージだけでも持ち帰っていただければありがたいなというふうに私としては思います。はい、終了予定時刻過ぎてしまいましたけれども、あと少しだけお付き合いいただければと思います。じゃあ西川さん、ごめんなさい。すみません、本日はどうもありがとうございました。私も同じで2015年は交渉の面で非常に大事だと思っているんですが、同時にこのレッドプラスのプロジェクトに関わっている身としては現場での取り組みっていうのも大事だと思っているところです。我々実際にその森林保全のプロジェクトをやっておりますけれども、そこでの知見っていうものを具体的にその交渉の中に生かしていくっていうような、そこを現場とその交渉を結びつけられるような活動をしていければと思っています。2015年本当に大事だと思っておりますので、皆様のご協力もぜひよろしくお願いいたします。簡単に加藤さんのご質問にお答えまずしたいと思いますが、経済界でかつておそらく加藤さんが関わられていた20年ぐらい前ですかには国際的な石油ロビーとかそういったことをおっしゃってると思うんですけど、本当に歩いているとこの人たちは石油ロビーだと分かるような人たちがですね、かっぷく歩いてこうサウジアラビアにメモを渡しているとか、なんかそういうのがすごく象徴的な形であったんですけれども、まあ、その中心だった方も亡くなられ、なんか目立ったですね、石油ロビーが闊歩しているというようなのはあんまり見られなくはなりました。ただしビジネス NGO はたくさん参加しておりまして、国際的にそれぞれ私たちが内部でこう戦略を共有しているように、国際的にビジネスの中で戦略を共有されて、さまざまなやっぱりロビー活動を展開しているものと思います。でただしNGO の中もですね、すごくいくつか枝分かれしていっているように、でまた若者のグループとか先住民のグループとか分かれていっているんです。ビジネスもやっぱりいろんなビジネスが出てきていて、むしろこれをビジネスチャンスにしようというビジネスもあるし、いろいろ分かれてきたのかな、そんなに単純に構造を描けないのかなというふうには思っています。また日本でも経済界の方いつもたくさんというか、私たちの数を超えるぐらいの数の方は参加していると認識しておりまして、意見交換の機会も1回2回持たせてもらうような感じにしてます。ちゃんと存在感はバッチリございますで、まとめということではないんですけれども、気候変動問題って非常に大きな問題で、今日の話もどんなに分かりやすく話しても一歩外に出て分かるはずのない話を、しています。でこれは分からなくてもいいのかもしれないんです。無理に分かってもらいたいのはここにある関係者だけでですね。でやっぱどうしてもそのテクノクラートというか、その政府の中も専門化する中に真実と大事なことが含まれているので、私たちもその専門的なことを一生懸命食いつきながら、その専門家同士でしか通じない会話で議論すると、そういう場はどうしてもできてしまうのはしょうがないと思うんです。でこれに対して一般のその異常気象でですね、広島の土砂災害に心を痛めるような人たち、風力発電をもっと増やしたいと思っている本当の人たちとどうつなげるのかという話なんですけど、今回パリの会議は、もう一つ大きな京都議定書ができたみたいな国際的な波です。ですからここで日本がしっかりと目標を作って、それがまた日本国内を動かしていくという大事な場面ですので、大事、本当に重要だと思ってるんですけど、一歩を翻ってこの20年、私も自分のロブのために振り返ったんですけど、見ると結局こう国際的に盛り上がった時に、なんか日本がどうしようがなくなんか付き合わされて、なんかやってなんか目標かなんか作って
それが降りていくというなんかこう外圧頼みなんですね。で自分たちの中から気候変動は問題だから自分たちの経済のために気候変動を防ごうと動いたことがほとんどないということなんです。じゃあどうしたらそれが自分たちの問題に落ちてくるかといったとき、原発のことがすいませんもうすぐ終わります、原発のことが盛り上がると気候変動忘れちゃうみたいな非常にこう不安定なんです。これまで、まあ、それは何かというと一重に気候変動問題が私たちにとってのリスクだと思っていないということの表れなんじゃないかと思うんです。でそういう意味では今おっしゃったように異常気象場所場所ではリスクであって私たちの命を奪われるかもしれないリスク、こうしたことを私たちがこれからどういう社会の中で日本にとって一人一人にとってどんなリスクなのかきちんと把握してそれを気候変動の問題なんだと串刺しにするプロセスがあると外圧だろうがあろうがなかろうがいや私たちにとってリスクなんだからこれは予算をかけてこれは国家のためにきちんと政策を打たなきゃいけないという話になるのかなと思ってまして、やっぱそのリスク認識をきちんと育むという意味で言うと先ほど最後ちらっと言った適用計画を今年初めて日本が、まあ、閣議決定するもので作るということなのでそこをもって、まあ、全庁的にそして全てのアクターがここでリスクを認識するというのが一つ、まあ、COP とは違うんですけど大事なプロセスとして私は重視しなきゃいけないかなというふうに思います。でまた今日おいでそれでもおいでいただいて関心を寄せてくださっているような皆さんがここでの細かな話は伝えずにやはり今大事な問題なんだということをやっぱり翻訳していくという、まあ、そういった方が少しでも増えていくということが必要なんじゃないかというふうに思います。生ぬるいかどうかってもう本当に日本は生ぬるくてこのままでは本当にまずいということを私たち危機感を持ってこのパリの年を迎えていますので難しいことはさておきつつ皆さんがこのパリに向かって何ができるかということを考える年にぜひしていただきたいと思います。はい、ありがとうございます。では今の平田さんのコメントをもって閉会の言葉とさせていただいてですね以上をもちましてですねリマ会議報告会、終了させていただきたいと思います。アンケートをお配りしておりますのでぜひご要望、ご質問ご意見と、書いていただければと思いますしこの時間内に質問しきれなかったなというところは後でスピーカーを捕まえて個別にお尋ねいただければと思います。それでは、本日はお足元の悪い中、どうぞ参加いただきましてありがとうございました。